さんこんにちは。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 カニ。皆さんこんにちは。おはおはです。おは。なんか寒いような暑いようなよくわからんな。皆さんこんにちは。朝が元気な声で嬉しいな。そんな嬉しいです、そのコメントが。なんか皆さんおはようございます。おはようございます。本日はですね、ビファレン長崎がですね試合があります、14時から。なので今日はその試合を楽しみに生きています。じっとしてると肌寒くて動くと、そうそうそう、なんかそう、マジでそんな感じ。なんかね、難しい気温ですね。応援してる、ありがとうございます。レタさんありがとう。タコさんありがとうございます。朝からタコが飛んでおります、ありがとうございます。なんかさ、ずっと咳が出るんですよね、こういう。なんかね、咳が出るの。なんかね、なんか何の咳ですかこれ。ずっとも、なんか最近よく出る、こういう咳。なんでだろう。応援してる、ありがとうございます。しるじ様ありがとう。お花優勝って、優勝じゃない？おはようございます。リアさんも、皆さんおはようございます。そう、今日試合、14時から試合なので、それを見なきゃいけない、絶対に。ジュリーさんこんにちは。大水木頑張り。デタさんファイト、ありがとうございます。ファイト、一発。13時からなの、鹿島見よっかな、ちょっとだけ。ベルディか、ベルディー、シェルの趣味ですね。はい、僕は配信を楽しんできてます。嬉しい嬉しい。18時からです、お水着の配信は。そう、大丈夫なんやけどさ、なんやろうね、風、いや風とかじゃない、なんかねなんかどっちかっていうと喘息チックな感じ、喘息チックな感じの咳なんですよ。なんかさ、風邪ひいた時の咳ってさ、なんかさの喉の、なんかさ、喉っていうかの、なんか菌がおりそうなさ、咳腺わかる？なんかさ、体の中からさ、菌を出したいみたいな、菌、風邪菌みたいなのを出したいみたいな咳でない？なんかさ、5本みたいな、なんか5本みたいな感じじゃん、じゃなくて、なんかカサカサみたいな、カサカサみたいな、なんか乾燥？違うか、なんかね、コンコンみたいな咳が出る。何やろうな。こんにちはこんにちはこんにちは。予選最終日頑張ってください、ありがとうございます。あ、やば、唇噛んだ、ありがとうございますって。いた、なんかベロ噛んだ唇じゃないやからベロ。いやでも東京の空気とかじゃない場合、これ長崎の時からそうやん、長崎におった時から、なんかね、1週間2週間、ゴールデンウィーク中からなんですよね。これでもね、一個ちょっとあれがあってですね、わかんないの？わからんの？で、なんかこれ一つね、あるの、疑わしいじゃなくて一つね、これある可能性あるなっていうのがね、お友達の大親友のリリちゃんっていうお友達がいるんだけど、リリちゃんが半年ぐらい咳が止、半年は嘘つきやな、3、4ヶ月ぐらい咳がなんか止まらないみたいな言ってて、別になんか
なんかあの風邪とかじゃないけどずっと咳が続いてるみたいな言ってたのね。でなんかそれで なんそれ怖いねとか言ってたんですよ。それでリリちゃんと会ってから私も咳が止まらなくなったから、もしかしたらなんかウイルス性違うか。さっき菌じゃないとか言ったくせに。サクパンさんこんにちは、北海道ミニーターサイです。お北海道はでっかい道応援してますって。北海道いいとこですね。桜はもう散っちゃった。そうそう心当たりがあるんですよ。やばいかに、ありがとうレタさん。カーネーション止まらないで止まらないでよ、なんそれ。こんにちは、医者行くばい。イーナスの可愛い。レタさんありがとう。カーネーション映ってんのかな。なんかでもさ映ったりしなさそうな感じだったけど。ほら咳出るでしょ。配信終わってからも、配信中はあんま咳しないんだけど、配信終わってからとか昨日も咳してたな。なんかよくわからない、よくわからないタイミングで突然咳がコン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 ってなんか出ちゃう。ゴホンゴホンとかじゃなくてなんかコンコンみたいな、コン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 みたいな、そんな強い感じじゃないかな。コンコンコンみたいな軽い咳感じかな。喉に引っかかってる時の咳、そうそういうのじゃないっちゃね。なんか引っかかってるなんかみたいな感じじゃなくて、なんかカスカスの咳みたいなみたいな咳が出る。難しい。そうしゃしゃな、これはねあのお友達の、お友達のあの生誕祭です。カリンリンの生誕祭。そうキツネさんみたいに本当にコンコンコンって言っちゃうの。内臓から来るやつ、え内臓内臓内臓、え内臓から咳出てくるのかな。咳出て笑うこと応援するし、でも笑いたくなるよね。ちょっとだけカリンリン懐かしいでしょ。たぬきさん、たぬきさんキツネさんね。たぬきさんはいないです。こんにちは。確かにね、ほんともうちょっとして治らんかったらこれ何なんですかって病院の先生に聞きに行く。心配ですね、すいませんね。すいません、キツネさん踊ってください。キツネさんすっコンコンコン、キツネキツネ、何キツネダンスってもしかしてあれか、野球の話、野球の話か。キツネダンスってどんなダンスだっけな、なんかね全然思い出せない、どんなやつだったっけ。頑張れー、ありがとうございます。レッサーパンダさんでもないのよ。肉子ちゃん懐かしい。彼氏ありがとうございます。レタさん肉子ちゃん懐かしすぎるっていう話で、もう10分も経っちゃいましたけど、どうにシュッと滑りある聞きます。え、そういうのあるんだ。味するのかな、どのにシュッとするやつ。美味しいかな、まずいかな。でもちょっとまずそうだね。エビサバさんもおはーです。デタさんもこんにちは、ありがとうございます。こんにちは。本人嫌がって、嫌がっとったんか、面白い。え、でも結構美味しい、美味しい、美味しい、美味しいニックネームっていうじゃない、めっちゃみんなからさ、可愛い可愛がってもらい、なんかなんていうなんかさ愛嬌のある名前みたいな、ネットでもめっちゃ話題になってたし。のどヌール予選音焼肉でも行きな、行きとー
応援してる、トローチみたいな、トローチみたいな、おートローチか、トローチ最強だよね、応援してる、頑張ってカニー、応援してる、お水着頑張れ。それで何の話してたっけ。もう今日はですね、サッカーを見るだけですね、私は。夢を絶えなかった。すごいよね、ゆゆさんに命名してもらいたい。私も水木牛が115人になりましたよ。なんとびっくり、皆さん、水木牛が115人になりました。ちょっとさ調子乗って目標150人とか言ってみてもいい？150人とか、今月のお水木 FC の目標を150人とか言ってみようかね。だってさ今ちょうど半分ぐらいで115人ですもんね。月の半分ぐらいだもんね。あとプラス40人ぐらいか。150人もいたらすごいよ。もっと調子乗って200人とかやったらすごい。200人はもう無理か。じゃあ150人よっしゃ目指してみます。目指してみますって、私がどうこうできるわけじゃないか、すいません。あっという間かな、ね、前半だもんね。ワンチャンいくよね、150人ね、いけるかな、きっと大丈夫。ちょっとね、すがかっこいいな、150人チームだと A から E 群まで作れるよ。E 群ABCDE、 僕で間違って入ったら抜けられないから。あ、そうなんだ。あ、そう、え、そうなの。でもこれ毎月変わるでしょ。ビサマさんありがとう。カーネーション、カーネーションっていうさ、あ、今日母の日ですか。日曜日やけん、ブロック入れ替わったらまたジャガジャガ見に行くんじゃない。そうやんね、確かにね、こういうの好きだよ。増える一方やんか。こんにちは、メンボさん。え、今日カーネーションじゃん。あ、今日母の日じゃない、違う、日曜日やけん。え、違うの、そう。違う、今日母の日だ。マザーズデイ、ハッピーマザーズデイ、いつもありがとうお母さん。お母さん最近喧嘩したね。この間喧嘩したもん、お母さんと。お母さんがめんどくさいかったんで喧嘩しました。めんどくさかったんです。お母さんはもうめんどくさかったんで喧嘩しました。でも仲良しです。でも仲良し、初見です。こんにちは、馬太郎さん、尾上瑞希です。配信見てってください。応援してる、ありがとうございます。マザー牧場行きたい、牧場行きたいな。こんにちは、どっからけ、どっか、どっから、どっちから、どっ、当たり前にあっちですよ。私から喧嘩なんかふっかけません。当たり前にあっちです。あっちからふっかけてくるの、なんかね、わざわざ言わなくていいこと言ってくるので、リュウさんからも怒られる。お母さんはね、言わなくていいじゃんそういうことって言って、もう黙ってお母さんはって言われて、私もね、なんでそういうこと言うの、こういうことで、こういう話じゃん、しょうもないことで突然言い合いが始まる、お母さんと。お母さん悪くない、お母さん悪いよ。3対1だった、この間喧嘩した時は。本当に王人とリュウさんは味方、電話いいね。電話昨日もしたよ、毎日してます。でも母の日ありがとうみたいなことはあんま言ったことないの。母の日アンチで、うちのおかん突然アンチになった。キラキラ星お届けですって、ありがとうございます。こんにちは、喧嘩とかママズキさんがお叱りなのでは。え、違うよ、全然お叱り受けるようなことないもん別に。ただおかんの文句文句なのよ、文句です。海老沢さんありがとうございます。3対1だった、
井戸の母剛でしょ。でもね、それたまーに、なんかでも結構珍しいですね。なんかいろいろしてたんかな、おかんもストレス溜まってたんかな。とりあえずは僕のお昼ご飯一緒に考えてください。お昼ご飯ちょっとモデルさんぶってアサイーボールとかどう？文句だよ。ピエールさんこんにちは。15分経過です。おいしてる一言一番言うといいね。いつもありがとうね。言ってみましょうかアサイーボール好き？アサイーボールあんまね、あんま分かんないんだよね私。おいずき頑張れ。おかんは悪くない 悪くないよ別に。どっちもどっちもはなんか始まった結果のきっかけみたいなのはどっちも別に悪くないんだけど、なんか言い方が悪い言い方が悪い。なんかそんなそんなしょうもないことそんな言い方せんでいいやんみたいな。しかもなんかそんなネチネチ言うことじゃないやんみたいな感じで言い合いする。浅いボールに持ったら違うよ。浅いボールって何よ。浅いボールって、浅いボールって何なんだろう。でも何やろね、あれブルーベリー系だよね。フルーツ高いからいいやって。わかる、高いよね、美味しいけどね。朝サラダいいですよきっと。私は食べないですよ朝は朝ごはんは基本食べないな最近。こんにちは。ブラジル発祥、そうなんだ。なんかブルーベリー系じゃない、ベリー系な感じ、違うのかな。お母さんと仲良しだね。めっちゃ仲良し本当。この間もご飯行ったりとか毎日電話するし、なんか配信も見てたっぽいよ昨日なんか言ってた。あ、ベリーだから正解だって。やった、1回か2回しか食べたことないけどねあ、嬉しい、ありがとう大好きさん。トトロイちゃん TikTok もうすぐ1万回いって、皆さんいいねよろしくお願いします。初見さんこんにちは、ナナさんもこんにちは。嬉しいなぁ、 TikTok もショールームも。やべ、いいねしかしてない。うわ、今日の配信、夜の配信も来れないって言ってたのにいいねしかしてないんだねいいねしかしてないんだね。おいずき愛してるにゃ、嬉しいにゃ。こんにちは TUT さん、 TikTok かわいい、あの音源かわいいですよね。私結構かわいい音源使いがちなんだよね。この音源かわいいなっていうのある？なんかみんな特にないか。コメント許さない、コメントをするまで許さない。超こんにちは、超超超超超超超こんにちは。データさんハートありがとうございます。ぴょこぴょこぴょこ兄さんこんにちは。いいねと再投稿と保存してる。うわー、めっちゃ完璧やん。なんでコメントしてくれないの、そこまでしてなんでそこまでしてコメントしてくれないの、完璧なのに。そこまで完璧なのに。まもなく20分です、ありがとうございます。いいねした記憶ない、してよ。カチカチに凍った反感の上を猫が歩いていますっていうのをね、あのリュウさんに言ったの。なんか動画、リュウさんってさ不意に私の動画を回してくるの。なんか私がソファーでだらーってしてたりしたらなんか動画撮ってきたりするので、動画撮られたらなんかせんといけんやんやけんカチカチに凍った反感の上を猫が歩いていますってこうなんかやったの。そしたらリュウさんがそれにハマっちゃって、なんだそれとか言って。 TikTok 見てないからさ、うちの相方、そううちの相方は TikTok 見ないからめっちゃ爆笑してて、何それみたいなでめっちゃハマってて、でなんか私に会うたんびにカチカチにのやつやってとか言ってくるの
みーちゃんカチカチにのやつやってとか言われてさ、でなんか本家知らんやろって言って本家見せてあげ、本家が誰か知らんけど、その音源こういうのが流行ってるんだよって TikTok でなんか見せたいんよ。そしたらなんか、えこれは本家じゃないみーちゃんのが本家だとか言ってみーちゃんいつになったらカチカチに凍ったのやつやるのって LINE 今では来るんですよ面白すぎる。一回やっただけであんなお気に入りにしてくれるとは思ってなかった。めっちゃハマってるよリュウさん。毎回笑ってくれる、爆笑してくれる。どういう意味それとか言って、ハンガンって何とか言ってカチカチに凍ったハンガンの上を猫が歩いていますってこう振り付けしながら踊って見せたらなんかめっちゃ笑ってくれるまあでもさ、あの TikTok 知らなかったらさ、どういうことってなっちゃうよね。確かにな。就職お手伝いいたします、ありがとうございます、もう嬉しい。あれいいよね、いい値段見たら海ばっかしで、もう好きじゃん。ちびよ、お写真おたわし会だ、お渡し会だ。え、何の、あ、おだいりさんの今日、準備しなさいよ早く今日なの、え、あとか言ってる場合ですか早く行かんと、何時からですか。マユカ帰るかみたいな入るでしたね。あ、マユカさんって NiziU の見たかも、それ可愛いですよね。みーちゃんが本気だし、そう、なんか私が本気みたいなずっと言ってる。こんにちは、てまりさん、こんにちは。本気認定されましたね、メロンちゃんとかメロン、うん、メロン、あ、そうだよね、卒コンですよね、山下美月さん。めっちゃ可愛いよね、ほんと可愛い山下美月さん。今日卒コンなんだ、へー、なんか、え、昨日もやってなかった。こんにちは、いけないの、いけないんかい。おいずき応援してる、ありがとうございます。チャミカンさん予定あるの予定あるんかい。でハニさんもキラ星ありがとうございます。 2days のよね、頑張れ。おいしく80まで卒業してないね。ん、80まで、え、80歳までいいよいいよいいよ、80歳までやろかヨボヨボになったおみちゃんがステージを歩いています。応援してる、ありがとうランちゃん。80歳ってさ、もう歩けないかもしれないね歩けるか、80だったらどうやろう。私が80歳になった時は平気でみんな生きてるかもね。80歳、今だったらさ、なんか80とか80歳でももう長生きやんか、80でもうさ。けど私が80になった時はみんななんか、え、150ぐらい生きるくない普通にとか言ってみんな言ってたらどうしよう。そんな力ないよ、見ちゃうと私を見せてもチャキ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 してたいの。あら、初訪の皆さんこんにちは、尾上瑞希です。フォローよろしくお願いします。フォローあら、もう25分だ。じゃあ先にランキングを読んでいきましょうかしら。100キラありがとう、チャイヤーさん。よっしゃ、今日もあっちゅう間の30分だったな。ランキング第13位、にしくん、ありがとうございます。おっと、もうランキングが変わっちゃった。第13位、きどっちさん、ありがとうございます。第12位、アイスカフェさん、ありがとうございます。第11位、XYZ さん、ありがとうございます。
第10位宮笠ぽさん、ありがとうございます。第9位てまりさん、ありがとうございます。第8位ゆいちさん、ありがとうございます。7位第7位ともさん、ありがとうございます。第6位つばささん、ありがとうございます。第5位カルカンさん、ありがとうございます。第4位大好きさん、ありがとうございます。第3位エビ様さん、ありがとうございます。第2位シロジーさん、ありがとうございます。そして第1位はレタスさん、ありがとう。タコさんもいっぱいありがとうございました。今日ね、時間管理バッチリでしょ。配信ほらラジオやけんさずっと画面見れるけんさ、時計も見れるわー、ありがとう、愛してる、楽しいお時間でした。こちらこそありがとうございました。楽しかったです。ちょっと来れるかな、絶対来てよ。午後もエリエリ、おー、本日最終日です。18時から第1夜始まります。皆さん18時には配信見れるようにやることなんかあったら終わらせてくださいね。ウイスキー失礼します。ありがとう、パレードリョダンさん、頑張ってくんに。今日も張り切っていきましょう。よっしゃー、応援してます。ありがとう、てまりさん、コメントありがとうございます。可愛い声でした。では皆さん、本日も良い週末をお過ごしください。壁にしてます。皆さんこんばんは。今日はついに予選最終日ということで、調子に乗って JK になりました。スカートも履いてます。 JK おみずきです。高校生に見えますか。いけんじゃない、全然いけそうやない？いけそうやないか？ちょっとメイク薄い気がする。大丈夫かな。でも高校生なんでメイクは薄くていいか。高校生なんで高校生なんです。今日はいける？超ミニスカートだよ。で、髪はですね、実はなんと何にもこれセットしてなくて、前髪しかセットしてないな。ありがとうレタさん、虹、ありがとうレタさん、虹。今日は全く、あ、日向さんもありがとうございます。 JK 配信中いいですね。制服配信にしとこう。それで髪が髪今日何もセットしてなくて、起きたら髪がすごい外跳ねだったんですよ。でちょっとお腹痛くてなんか髪セットする時間ないなと思って前髪を先にセットしたんだけど、なんか思った以上に外跳ねが似合う、なんか制服にぴったりだなと思って、もうこのままでいっかって思って出てきたんだけど、じゃあとりあえず一応こうしてみる。一応ね。あ、通りすがりの初見さん、こんにちは、尾上みずきです。今日はですね、オーディションに今参加してて、本日オーディション最終日です。予選ですけど予選なんですけど本日最終日です。よかったら応援してってください。嬉しい、制服かわいいって。本当に本当はですね、もう高校を卒業して6年ぐらい6年とかも経ってるんで、もうがっつりコスプレです。もう誰が何と言おうとコスプレです。普通にこれはコスプレなんですけど、あっ、ちょコスプレなんですけど、今日はちょっとオーディション最終日ってことで、ちょっとだけ調子に乗って制服で
テンション上げていきたいと思います。なんか寝起きの外羽が一番可愛かったな。なんか自分で外羽すると難しいじゃん、わかる？なんでやろ、朝起きた時が一番可愛い外羽。ほら難しい、自分でアイロンでやるとなんだって難しいな。なんか鼻水がなんかズルズルして、鼻ズルズルしてる。まあでもこんなもんでいっか。かわいい？レタさん似合う、ありがとう嬉しい、似合うって。 JK 似合いますか？明るい方がいいかな。なんか髪がね茶色いので、なんか都会の JK 感がすごい。都会の JK。 ところでおみちゃんどうした？6年生です、高校6年生。本当にもうしっかりコスプレですね。かわいい、うれしい。レミちゃんから借りて借りてないですよ、アマゾンで買いました。アマゾンで世界一かわいいって、うれしい、うれしい、かわいい、かわいい、かわいいって。現役です、かわいすぎ、イエーイ。似合ってるって、おめっちゃ嬉しいんだけど、思った以上にみんなが褒めてくれるけん嬉しいわ、嬉しいわ。どうしたら外羽ってできるんですか？どうしたら可愛くなるんですか？こういう感じ？あ、こういう感じか。で下だけこうするのか。あちゃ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 あ、むずむずです。似合うってありがとうレタさん、似合うだってね。 JK 似合うってことはやっぱまだまだ18ぐらいできるってことかな。自撮りしようってね、3回もっとですもっとです。私もうだって18でしょ、6年6回留年したら現役でいける。アマゾン何でも売ってますか？現役でいけるって。リボン可愛いでしょ。ちょっと髪どうしよっかな、なんか髪 JK っぽい髪ってどんな髪なんやろ。結んハーフアップとか JK っぽいのかな。JK ってどんな髪型しとるの？うち、なんか次の配信でいつも通り内巻きボブにしよっかなと思ってとりあえず最初の枠はもうなんかそのまま出てきちゃったけど、難しい、これ外羽ってマジで難しいね赤い22年、それが分からんくて、私もそれめっちゃ気になってました。どうなんですかね、これストレートにした方がいいのか、ここで分かんなくて、それめっちゃ私も気になる。一旦ストレートにしてみよう。こんばんは、可愛いのは間違いない、嬉しい。シングル選抜ですかって、確かに制服やったね、次のあのシングル。私入ってた？まさか知らんうちに入ってたんじゃない入ってたかもしれない。一旦ストレートにした応援してる。グループ加入かな、高校生。そう、私動画なのよね。なんかよく今でも言われます、高校生ですかって前髪もうちょっと止めよう。やばいね、なんか恥ずかしくなってきた。さっきね、私お母さんと電話してたんですよ、メイクしながらね。え、そうだよ、めっちゃミニスカート見えんやろうけど、ほらしっかりだよ。ショールも終わりにして
そうね、インスタライブに行こっか。なんか怖いもんね、よくわからんけん。とりあえず10時までしてそのままインスタライブに行く、行ってみる。マジか、水木センターがいい、センターいい、ダメでしょ、似合ってますって。そう、見えんよね、見えないのよね。こんばんは。それでさ、お母さんと電話してたんだけど、配信前にね、今日制服配信だよって言ったら、お母さんが一番なんか興奮してた。え、今日みーちゃん制服とか言って興奮してました。おっさんみたいになんか私ら制服にめっちゃ興奮してた。え、絶対見らんばとか言って、どの制服とか言って、なんかお母さん、うちのお母さん、なんかおじさんなんか制服に喜んでました、うちのお母さん。見てる、お母さん可愛い制服。うちのお母さんが一番なんか楽しみにしてたみたい。みーちゃんの制服かって言ってたよ。え、ミランバ、ミランバそいわーとか言って。制服です、お疲れ様です。アリさんこんにちは。 TikTok もありやな。 TikTok でもさ、なんかさ、治安悪いけんさこんばんは。今日のセーフみたいな、お手紙のおまけ、なんやろう、間に合う制服にぴったりだったって。お母さん中身おじさん、お母さんおじさんなんじゃないかっていうぐらい今日私の制服に反応してた。一応悪い TikTok はなんかね、いっぱい見てくれるけんなんか怖いよ。あとね、ちびっこも多い、結構ちびっこ、ちびっこも多いよね。こんばんは、お邪魔します。どうぞお邪魔してってください。変な人もいるよ。ちょっとこの髪どうしよう、変？変かな、変じゃない。こういうのつけたらさ、昨日の置きっぱなしやった。ほら、 JK のディズニー、 JK ディズニー、 JK ディズニー、ディズニー JK いそうじゃない、こういう、ほら、ディズニーランドに。これこっちがいいか。見えてなかった、全然カチューシャ全然見えてなかった。でもいいですね、制服も全然いけそうこれで投稿しよっかな、どっか。誰ですかって言われる。かわいい、ありがとう、ゆきさん制服ディズニーや、それそれ。僕お姉ちゃんみたいな可愛い子好き懐かしい。1週間ぐらい前になんか言われたんですよね5歳ぐらいの男の子に突然。びっくりするよね、びっくりしたよ。よいしょ、むずい。なんかショートやけんさ、ショートっていうかボブのアレンジって難しいね。でもこう耳かけたらもうザなんか吹奏楽部みたいななんか吹奏楽部マネージャーみたいなさ感じするやろ。生徒会とかにおるっちない、生徒会とかにおりそうやもん。これ耳かけると、耳かけんかったらこうなんかこう遅刻してきそうな JK授業に遅刻してきそうな JK これは。でこう耳をかけたらこう突然キリッツ気をつけレイって言いそうな JK 今分かってくれる人いる？水木のおすすめは何ですか？ご飯の？今日のおすすめ？なんやろう、今日は私は今日おそうめん食べた、お昼。今日はねピザじゃないピザ美味しそうじゃん。三点倒立してみても最悪やね、スカートめくれるし。優等生でしょ、かわいい。80キラキラ、ありがとうございます。そう、耳で、耳でわかる。制
制服の羽ひ高校生え、やっぱり行けますか高校生。ピザ食べ終えたか、え、いいなピザ。確かに、ね、え、そう、今日はどうなんだろう。でも今んとこ大丈夫そうやけんね。いける、イエーイ。なんか鼻ムズムズする。ちょっと一瞬鼻噛んでこようかな。なんかずっとムズムズしてる。さっきねくしゃみ5連発したの。風邪ひいてんのかな。一瞬ちょっと一瞬抜きを。行けました。ミニスカートで、ミニスカートだったんでこのトトロをまとって登場しました。やっぱりちょっとミニスカートなんでね、危ないんで事故ってはいけないと思って、よいしょよいしょよいしょ。なんかね風邪ひいてんのかな。鼻が痛い、鼻がムズムズしてて、鼻がムズムズしてて、くしゃみが止まらないので、トトロです。これもふいっ投げました。ネックはこんなもんでいっか、とりあえず隠さないで。ただいま。どうしてまたアイドルなと思った、ね、もう3年ぐらい前に卒業したんですけど、やっぱね一人でやってるのと、そのアイドルグループで所属してやる仕事、やりたいなと思ってる仕事が、やっぱグループ入ってた方が幅が広がるなっていうのは思ってたところではありますね。いろいろありますけどね、なんかタイミングはいろいろ、今もうやると思ってなかったし、予定もなかったですけどね。その時は辞めた時とかはちょっとリップ薄くなってきた。ちょっと期待してたもう見えません。ちゃんと入っスカートじゃない、トトロ履いてきたから。カッタ様ありがとうございます。疲
カートだよ。ちゃんと下も見えてないけどね。投げちゃいました。こんばんは。あ、イングリッシュマンさんおめでとう。え、今日が誕生日。え、おめでとう。お歌を歌いますね。プレゼントしますよ。おみずきプロデュースとかできるわけない。私人をまとめるのとか超苦手じゃあランキング読ますじゃない歌を歌います。せーの3、はい。ハッピーバースデートゥーユー、ハッピーバースデートゥーユー、ハッピーバースデーディアイングリッシュマンさん、ハッピーバースデートゥーユー、おめでとう。じゃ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 ん、おめでとう。イングリッシュマンさんありがとう。何だっけ、ミラーボールもありがとうございます。ありがとうネタさん、おめでとう。イングリッシュマンさん、イエーイ。何歳になったかわからんけどおめでとう。素敵な1年にしてくらしょーい。3年ぶりのお祝いだって。うわー、エモすぎ。3年か、よかった。じゃあ私ショールームに戻ってきて、ショールーム戻ってこんかったらお祝いできてなかった。おめでとう、おめでとう、おめでとう。5月12か、5月12だって。近いね、私と10日違いや。え、とかもう10日後には私もう誕生日なの。嫌なんだけど。こんばんは。レアバースで、ほんとだよ。今日超レアな格好しとるけん、よかった。ナイスタイミング、ちょうどよかった。こんばんは。ちょっともうちょっと上にやろうか。こんばんは、うらやましい本当やね、今日誕生日なの。本当よいしょ、いい感じ。今日学校だったんですよ。今日は6限授業、6時間授業で、1時間目が社会、2時間目が体育、3時間目が家庭科、4時間目が音楽5時間目がうーんと5時間目は釣りかな、釣り私地元がさ田舎すぎて授業中ず釣りがあったんだよね。で、あと競歩校大会もあった日曜かい、今日日曜なんかい。今日日曜だって。誰そんな大真面目に日曜も学校に行ってる人は。私はですね、あのね、高校の時は土曜日も毎日学校でしたよ。毎週か、毎週土曜日も学校だった。だるすぎでしょ、なんで学校なん土曜日も。え、今の高校生っていうか私たちの時代の高校生ってみんなやっぱ土曜日も学校だった？え、みんな学校だった土曜日。増えていく、増えてるって言ってたよ。なんか年々授業数が。体育着ちゃんと持ってった。うん、体育着は洗わずにロッカーにずっと入れてるタイプでした。汚いですでも私はあの汗をかかないで有名だったんで、私サッカーしても汗をかかないぐらい代謝が悪いんですよ。なんで体育の授業ごときじゃごとき体育の授業レベルだと汗一滴どころかじわっとも汗をかかないんです。なんでもう体育の、体育じゃない、体育着はもっと持って帰ったことないですね。何を隠そうと体育着はロッカーにぶち込んでました。汚いですよ、汚いですけど、なんかいい匂いするスプレーとかでいい匂いしてたなんか全然臭くなかった。週1ぐらいは持ち帰ってたけどね、さすがに毎日は持って帰ってない。だって体育の授業そもそもそんななかったな高校の時。ワイルドすぎでしょ。ワイルドだろう。
マイルドだろうってどんなするの。おじさんだから学校だったよ。え、おじさん何の学校に行ったの。羨ましいね。よく言われてた。女の子とか汗かきの女の子の友達からすごい羨ましがられてたな。汗はね全然かかないんだよな。え、これどうやったら外跳ねできるんですか。髪変ですか。どうしたら可愛く外跳ねができるか教えて。こうしたいの私。こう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 いうなんかちょっと調べてみるね。調べてみよう。 JK 髪型どこ行った。 JK 髪型で調べよう。こんばんは。1週間に1回ぐらい持ち帰ってたけどね。どういう投稿とかあったら。え、やっぱりあったの。私何しても爆汗してね。私もね、あのダイエットとか肌のあの何ターンオーバーみたいな、その肌のためにも汗はかきたいんだけどね、かけないんだよ。 JK おらんかな。お、いるんじゃない、一人ぐらい。いい話聞いたよ。いいの。え、どうやいいの、どうやったら汗かくの。え、汗はかいた方がいいんだよ、めちゃくちゃ。今だけど YouTube にやる方とかでしょ。え、そうだよね。ちょっとせっかくさ制服着てるから可愛い髪型にしようかな。可愛いって。じゃあちょっと調べてみるね。学校ヘアアレンジみたいなので。じゃあ分かった。ここをこうやってあれにするのは、ここあの何っけ、ここをさほら三つ編みにしてみるとかどうかな。可愛いんじゃない。私はね生徒会みたいななんか真面目なことは全然やってこなかったタイプですけど、一回だけ体育委員長をやったことがあります。体育委員長、あ、でもあれ小学校とかか。体育委員長は中学も体育委員長だったかな。なんか体育委員長だったんですね、こう見えて私は。あれ、これもうちょっと上がいいな。体育委員長だったの。そうやけんか、なんか体育祭の時にみんなの前で、あの体育祭の時みんなの前でさやったの、体育準備体操。どうしたらいいのかな。そう、体育委員長。前とサイドに書いて後ろの髪が長めのスタイル。後ろ側、後ろ側の方が長い。分かんない。分からない。選手宣誓はしとらんちゃけど、なんか皆さんで準備体操をしましょう。こっち側に流す、こうやって1、2、3、4って言ったらみんなが5、6、7、8とか言ってとか言って。え、わかんない。どうしたら可愛くなるのかい。逆にもここだけ取ってこういう髪にするとか、ほらなんか人昔前の時期みたいな。ねえ、わかんない。髪可愛くならない。応援してる、ありがとうございます。尾上です。尾上です。120超えてすごい。え、もう120超えてるの、すごい。いや、超えてたっけ120。昨日角でも作ったら。角って何。あ、角、あ、角、角はこれでいいじゃん。可愛く見えちゃうな。可愛く見えちゃってる。嬉しい。それはそれは嬉しいよ。おみちゃんこんばんは。もしくはレミちゃんだけど、え、会いたい。レミヒュー、ファンデミー上がった、ありがとうございます。ね、150人も夢じゃないぞっていう話ですよね。っていう話ですよね。もうほら結局内巻きやん。気づいたらいつもと一緒、気づいたらいつもと一緒やもんね。
ら気づいたらいつもと一緒。外はね、外だけ巻いたらいいんじゃん。ちょっと YouTube で調べてみるからね。 YouTube 先生に聞いてみる。白爺さんおっつー、おベルディ33だったでしょ。追いつかれたんだっけ。ほっ、外跳ねできない。ほっ、できてる。もう30分経過したの。早っ。全然違うよね、同じ制服でも髪型と髪色で全然違うのよ。そうなのよ。こんばんは、太陽さんさんでしたって。え、そうなの。今日も全然私外出てないけん、引きこもりなんで。引きこもってましたよ。楽しく一人で引きこもってました、お家に。ハートもありがとうございます。そうだ、おみちゃん、なんだい空気べちゃべちゃ、どういうこと。今帰宅結果しか知らない。そうなの。そう、なんかさん、なんかさんさんとかやった気がする。追いつかれたとか。明日大雨なの。最悪じゃん、外でんとこ。こんばんは。うわ、今日いっぱいフォローしてくれてる、いろんな人が。嬉しい。尾上瑞希です。フォローありがとうございます。お腹痛いめっちゃお腹痛いんですけど、助けてください。お腹痛いです。調べてみるね。髪型、外羽ね、外羽ね、ボブ。うわ、むず、どうやってするのこれ。簡単外羽ね、どこが簡単なんこれの。とりあえずどこが簡単なんよこれの。はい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 。え、めっちゃむずいんだけど。全然できない、できる自信ないよこんなの。今日は大相撲、遠藤と誰勝ったって。嬉しい、おめでとう遠藤さん。おめおめでとうございます。そりゃよかった、遠藤さんも喜んでる。お、外羽になった。跳ねろ外に。お、外跳ね乗ったんじゃない、ちょっとだけ、先一丁だけ。イエーイ。あ、浦さんっていうの、浦さん。瑞希応援してる。山下瑞希ではありません。はい、尾上の瑞希です。尾上瑞希です。いません、山下美月さんではありません。山下美月さんって何歳なんだろう。私より上か。上だよね絶対。じゃあ私が偽物すぎる、偽物美月すぎる。熱い熱いね。外跳ねって難しいね。高畑充希、高畑充希さんではありません。私は点々が必要な瑞希です。常点々、瑞希です。尾上の方がいいって。やったー、嬉しい。応援してる、くもくも、やっほー。もうこれでいい、変、許されてる、許されない、この髪じゃ。もうちょっと近くにおいでもっと近くにおいで。お、
もうちょっと上がいいな。制服がなんか全然見えない。無敵になりましたって、おめでとう、おかえり、お疲れ様。無敵久保くんってこと呪いたやっぱ風だわ、これは風です。同じ誕生日なの、山下美月さん誕生日いつやろ、7月とか11月とかな気する。なんとなく爽やかな感じするけん。みずきが初めて、本当ですか、多くない、みずきめっちゃ多いよ。みーちゃんは多いです。おみずき頑張れ、ありがとうございます。本日予選最終日です、応援よろしくお願いします。みずきは多いよマジで。5月一番爽やか、確かに5月はね、寒すぎず暑すぎず爽やかな感じするね。自分で自分の誕生日を、初見さんってめっちゃ可愛い、嬉しい、ありがとうございます。長崎県出身の尾上瑞希です。制服はがっつりコスプレです。もう20代ですしかももう20代半ばに近づいているなんですけど、今日はですねオーディションの最終予選最終日ということで調子に乗ってリボンをつけて制服を着てます。調子乗ってます今日はでもね、結構自分でもあれいけるんじゃない、いけるんじゃない、もうちょっとって思ってる。プププ手黒い、今日も相変わらず。ここは白いけど手黒すぎでしょ。10年後にまた会いたかった、でも歌いますか制服やけん、こういうのとかつけてみる。あでもこれは JK じゃないか、なんかこれアイドルみたいになってしまうもんね一気に。これ違うわ、すいませんすいません、こんなものはすぐ取りますイエーイ。千葉さんこんにちは、木風さんもこんにちは。そうだよ超黒いんだから、 JK だと、うん、本当嬉しい嬉しい嬉しいですね。やっぱり若く見られるのは、なんか一時期嫌な時もあったんですよ。普通に私制服着てなくても普通に歩いてて、なんか普通の会話してる時に、あ学生さんですか高校生ですかとか言われることが全然普通にあって、なんか嫌だったんですよそれが。昔はとか今でもあんまり嬉しくないんだけど、何が嫌かっていうと、こんだけおしゃれして大人っぽく見せてるつもりなのに、えこれで高校生には見えんでしょって思っちゃうんですよ毎回。高校生って私さ、私の高校時代が超芋っぽくて芋女だったから、なんか高校生って言われるとすごい、えあの時の私ってこと？とか思ってきて全然嬉しくないんですけど、制服を着てみんなに若く見えるって言われるとなんか嬉しいなんか嬉しい。元気 JK 感あるって、よっとよっと。JK こんばんはえ気づかれんかな、ちょっと教室の端っことかにしれっと座っとこうかな。無理そうだよね、赤く見える、嬉しい。わからんよね確かに。126人、ありがとう。お水木牛126人目です、ありがとうございます。チラチラチラ、いけてる、やったね。でもさアイドルさんとかは、みんなアイドルの皆さんは制服で、制服じゃない衣装で制服を着てるから、やっぱいけますよね。みんなアイドル出身とかアイドルやってる人たちは、私もだからちょっと若く見えるのかな関係ある
新入生です。長崎県から来ました。今日転校してきました、尾上瑞希です。よろしくお願いします。こんな元気に挨拶したらちょっと面白いね。お願いします。よろしくお願いします。特技は好きな科目はスポーツ体育です。よろしくお願いします。なんだこのポーズ。よろしくお願いします。ダイジェスト総裁。羽が生えていきそうだお。制服の羽広げ風に乗り込んで来いですか。風乗っていきますよ。制服の羽、天使の羽。こんばんは。毛生えてるよ。好きな科目は道徳。あ、道徳ね。道徳も好きだよ結構。だって暇じゃん、授業退屈で好きだった。制服の羽やる。始業チャイムがなんだっけ、ダンス響く直前。あれどうだっけ。そう、道徳暇なんですよ。道徳の成績は20丸だよ。道徳小学校でしょ。道徳って、道徳豪徳、酒井豪徳さんですか、道徳さんですか、何ですか、何ですかと。道徳は小学校までしかなかったけん20丸だった。私オール20丸だったよ、小学生の時。意外でしょう。皆さんオール20丸だったもん。でも中学の時は道徳なかった。中学の時道徳あった、ないよね。すごい、僕は偉いので道徳20丸です。さすが、来れた。翔さんありがとう、来てくれて。急に高速出てきてくさ。意外と受けててよかった。正直に人道徳先生が低くされるんだ。え、そうなんですか。じゃあ私全然正直じゃなかった。貫禄ありますね。貫禄あるって何。やっぱり鼻かゆ。じゃあやっぱ JK じゃないってことじゃん。 JK じゃないって思うね。何年も前ですからね。高校生の時のお水木さんはですね、毎日のようにカラオケに行ってました。はい。で一応進学校だったんで、高校がね、高校が進学校だったから、お勉強はちゃんとやってたんですよね。けどお母さんが毎回帰ったら、なんか私の制服のポケットから、みーちゃん招き猫だねって言ってきて、え、なんだ招き猫って。招き猫だとか言われて、違いますって言って、招き猫のカラオケのレシートをいつもお母さんにバレて怒られてました。塾に行かずにカラオケに行ってたでしょうって言って、いや行ってないです、お昼ご飯を食べにカラオケに行きましたって毎回言ってた。アホすぎる。だってなんか招き猫って持ち込み OK なんですよ、ご飯の持ち込みがね。でけんか、ね、でここめっちゃかゆいんだけど、突然何スカ学園、え、マジでかゆい、何え、めっちゃかゆくて、しかも赤くなってきてて、なんかブツってできてるんだけど、何スカ学園2、いた、かゆ、何これ、鼻大きくなっちゃう。制服で鼻でかくなるの面白い。っていうふうな予選の方も今やってます。あ、本当ですか。みんなじゃあ制服やってんの。今月誕生日なんで、そうなんです、5月22日なので、皆さん今日初めましての皆さん、よかったら5月22日絶対に楽しい配信にするので見に来てください。もう一回制服します、22日。もう一回制服しようかなと思ってる。もう飽きた制服。誕生日1枠ぐらい制服したいの、最終枠ぐらい。そ
そうだよ。なんでわかるん？だからね、あのレシートでめっちゃバレてました。意味がありません。あ、そうなの？爪が甘い。はい、注文すると高いね。そうなの。だから持ち込み OK だからさ、あのお母さんが毎日お弁当を作ってくれてたんですよ、高校の行ってる時ね。だからお母さんのお弁当を招き猫で食べてたって嘘ついてた。まあ食べてたんだけど、ちゃんとお弁当は食べてたけど、あのそれを食べるとこがなくて、あの食べる場所がなかったけん招き猫に行きましたっていう謎のよくわからん理由でお母さんをごまかそうとしてましたね。セクハラときゃ。はい、何歳になるの？やけど違うね。なんかダメなんだって、オーディション非公開、年齢非公開らしくて、あの今一応私の口からは言えないことになってるんですけど、ネットでお悩み付きで調べたら出てきますネットでお悩み付きで調べたら出てきます。出てくるみたい。レシートもらわなかったらいいや。確かに、なんで私毎回さレシートポッケに入れてたんだろう。で本当にここかゆくて赤くなってる。永遠の JK でありたいですけど、非公開なんですよ。すいません、私の口からは。高校生ではないです高校生ではないです。あー、浴衣のに大好きさん、ありがとうございます。そんな気にしてないんじゃない？だってもう仕方ないよね、今更って感じするけど。まあ一応隠してます。で髪変だって、変すぎるって。こうもうちょっとさボリュームを出したいんだけど。ゆきちゃんまた来ますね。では失礼します。ありがとう、また来てください。ぜひ誕生日にまた来てくれると嬉しいです。皆さん誕生日来てくださいよ、絶対に。誕生日に来てくれた方にはいいことがあります、きっと。あつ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 すぎ。あ、ちょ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 、変じゃない？やっぱ私って外羽より内巻きの方が似合うんかな。気になるカニ、気になるカニ。やけどしないでね。ありがとうございます。どうすればいい？もう変な髪、ずっと1時間変な髪をしてるんだけど今日。でもどうしても外羽をしたかったの。どうしても外羽がしたい。もう内ハマけでいっか。でも外ハマネの方が可愛くない？ JK っぽくて。ストンと落とせばいいんじゃん、こうやってシューストンって。だからさ、そうなの大好きさ、お寝起きが一番綺麗な外ハネなのよね。だから起きたてはめっちゃ外羽なのに、あ、でも外羽だ、ほら今イエーイ外羽になった。なんかなってないか。なんか起きた時が一番綺麗に外羽なってるんだけど、私がアイロンを通すことによって外羽じゃなくなる。難しい。はぁ、あ、難しいわ。こうやって外にくるっと、あ、ほらいいんじゃんこれでいいんじゃないか、いいんじゃないか、いいんじゃないか、いいんじゃないか。位置低すぎない？あ、そういうこと。なるほどね。もうちょっと上からこうやってしろってことか。なるほど。じゃあやってみますよ。ゆーじょーんは。おお、いい感じかも。なるほど。ひゅーじょーんは。なるほどね。ありがとう、ふみさん。ふみてぃさんだ。ふみてぃさんのこと最近ふみさん呼びしちゃうの、なぜなぜ。あ、ほら外羽なってる。そういうことか。できてるできてる。こんばんは。
あ、いい感じじゃない、ほら外羽できてるこっち。あ、ありがとう。最近間違えるよ。違う、分かってるよ。 T ってことは分かってるけど、なんかちょっとなんか長いかもしれん。じゃあもうふみさ、ふみくんでいい、ふみくんとかでいい。よいしょ、ふわーん、ほ、お、いけた。ほら、どうよみんな、どうですか。うち羽に、うち羽、どっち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 、うち髪、うち髪とは一髪みたいな。あ、できてるできてる、ほらもうちょっとで可愛いお水着の外羽が完成します。多分外、うち、外、あれできたんじゃない。ほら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 、あちゃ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 、今これ熱があるから、あちゃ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 、あちちちちちあちちちちちです、あちちちち。これをこうやってこうすると、お、あれ外羽じゃね、これはまさか、わ、これはまさか外羽お水着完成、完成したんちゃう、どうですか、どうなんだい。外羽じゃないこれ、違う、え、ちょっと違う、かわいいな。50分、残り10分、ありがとうございます。最後はバニーって本当ですか。え、何バニーってレタさんいいね、ありがとう。いいんじゃないこれ、結構、なるほど、ありがとうフミティさん。こうやって結構内側から、内側じゃない、中間から外に跳ね、あーや、ん、3、何やったっけ山ちゃんありがとう。え、な、名前は、名前読み方忘れちゃった、何やったっけ、三歳違う、三学、三レイ、三、なんだっけ、いい、ありがとう山ちゃん、山、三レイ、三六か、三六三じゃなかったっけ、違う、ありがとう山ちゃん、ありがとうございます。僕も星とギフト送れたけど、いい結果になるよ、ありがとうございます。皆さんありがとうございます。よかったら星とかハートとか応援よろしくお願いします。363だったっけな、違う、覗いたいいいんじゃない。でもどうせみんな思ってるでしょ、せっかく私がこうやってさ外羽にして、やったー外羽だー、できたできたーって喜んでる時に、みんなはきっと思ってるはず。内向きの方が可愛くね、分かってるよ、私だって内向きの方が似合うことぐらい分かってるよ、分かってるけどさ内向きの方が似合うんだよな、私多分顔が丸いので。アイロンかけた髪ね、私しょっちゅうずっとアイロンかけてるから髪傷んでると思いますよ、相当。ギリ大丈夫そう今のところ。じゃあもうこういう、これで完成でいいですか、今日のお水着 JK 第1話は外羽にしました。外羽です、似合う、ありがとうアーリンさん、ずっと可愛かった、だってもう大好き、そんな言ってくれるなんてありがとうございます。触覚を作って、さあ完成です。会いたかった会いたかった会いたかった、イエス、君にありがとうございます。すごい初見さんもたくさんで嬉しいです。やっぱ制服の力ってすごいな。明日から仕事やけ、いやいや、いやだわって、大丈夫だよ、制服お水着が応援します。頑張れケティさん、頑張れケティさん、ファイトファイトファイト、売るほど部屋、売るほど部屋、売るほど部屋、あ、え、塗るほど、あ、違う、売るほど、あ、売るほどねそういっぱいオイルは塗ってます普段から。
絶対1位か2位。今日予選最終日なんです。明日で緊張する。明日大事な発表あるから緊張する。え、何、大丈夫、いい結果やといいね。発表、こんばんは、100キラーもありがとうございます。皆さんよかったら覗いたい。なんで覗いたんやろ。初見さん、抹茶さん、こんにちは、尾上瑞希です。ではまた、ありがとうございます。頑張るばーい。皆さんフォローしてってください。今日初見の方すごい多くて嬉しい。フォローしてってください。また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 、コウタロウさんも初見です、こんにちは、尾上瑞希です。制服着てます、コスプレです。生写真して発売して発売は予定してないですけど、いっぱいスクショ撮ってってください。ピース。残り5分、ありがとう、ゆずきさん頑張ってください。ありがとう、レクサーさん、早めに終わっとく。そう、次、あ、そうだね、ラストだしね。じゃあランキングを見ます。第13位、トンボス、あ、違う、トンボトシボさん、ありがとうございます。トシボさん、ありがとうございます。第12位、ひなたさん、ありがとうございます。第11位、たかよさん、ありがとうございます。第10位、662BPM さん、ありがとうございます。第9位、ふみさん、ありがとうございます。第8位、ゆうきさん、ありがとうございます。第7位、エレメンチさん、ありがとうございます。第6位、ためまーぼーさん、ありがとうございます。第5位、サクッとさん、ありがとうございます。第4位、三六ちゃん、ありがとうございます。第3位、ブリントさん、ありがとうございます。そして第2位、アリさん、ありがとう。そして第1位はレダーさん、ありがとう。レダーさん、今日も1位でした。わー、こんばんは、こんばんは、ありがとう、アリさん、嬉しい神。ということで、皆さん、次はついに予選最終枠なんで、ちょっとお腹痛いんですよ、さっきから。緊張してるんですか。緊張するほどあれない、そんななんか不安なことはないと思うんですけど、なんかお腹痛い、なんか食べたかな。じゃあ最終枠も油断禁物なんで、6位に入れるように、皆さんよかったら応援よろしくお願いします。ではまた1時間半後にお会いしましょう。よし、いけた。皆さんこんばんは、おのべです。2枠目も制服です。画面が暗くて全然見えないんだけど、自分の顔が全く、ドタバタしてた、ずっと全く休めなかったな今の。ちょっと待ってね、よいしょ。次の配信は相変わらずの内巻き配信、おなじみの内巻き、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 内巻きだとちょっとなんかさ、また違って見えません？またなんか違う雰囲気が違って見えますね。よいしょ、よいしょ、完成。チークスイ内巻きです。今日は、今回は応援してる、ありがとうございます。ではでは、ではでは、次の配信が予選最終枠、あっという間に最終枠が来ちゃいました。ほんとあっという間に、あっという間でしたね。
んは。皆様こんばんはでございます。よし、ご飯中。おみちゃんおみちゃん、なんだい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 、ちょっとだけこれありがとう、ナイス。 TikTok のコメントもナイス。8分あるので、あ、よかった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 、8分9分了解です。レタさんありがとう、虹。じゃあ8分9分したらインスタグラムに移動みたいな感じかな。でもちょっとなんかインスタグラム1個だけちょっと今日投稿しないといけないのがあって、それがあるのでちょっと時間20分ぐらいください。20分ぐらい、それでちょっとインスタライブしよっか。なんかさ、応援してる、ありがとうございます。何、制服ありかわいい、イエーイ、制服ちゃんです。今日はおつーです。なんかさっき TikTok を投稿したんですよ、あのうんたかうんたかうんたかうまうまっていうなんかよくわかんない TikTok を投稿したんですよ。そしたら全然いいね来てないんですけど、なぜかフォロワーさんが増えました。新規フォロワーさんが増えました。よろしくお願いします。新規の皆様増えた、なんでやろう、なんか知らんけど、あれでフォロワーさんが増えるとは思わんかった。なんかあんな来ないけどね、普段あんまりフォロワー増えない。今日はなんか増えた。仕事戻る？ん？フィールド？ああ、公園ですか？長崎の公園綺麗やろ。天気いいけん、天気良かったけん、あの日めちゃくちゃ映えてたよね。ちょっと待ってね。オッケー、ベリーグッド、羨ましい。やっぱね、長崎は綺麗ですよ、公園すらも海も綺麗やけど公園綺麗だよね。結構私の涙袋を爆誕させようと思って応援してる。グッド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 、おすグッド。なんかちょっとこうメイク濃くしてもいいかしら。ここにも色、あ、なんか足りんなと思ってたら、そういうことか。横向くと浮くとさらに可愛いって言われたことありません。横側は全然可愛くないです。真正面で見る方が全然マシ。下まつげ塗ってなかったんだ今日、何かが足らんなってずっとさっきから思ってたんですよ。何が足りんかって、普通にまつげ塗るの忘れてました。今日も最近しょっちゅうまつげ忘れちゃうの。こんばんは、チラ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 。じゃあマスカラを塗っていく、塗っていきますよ。マスカラタイム。これでいいや、これ汚いけん見えんわ。じゃあこれにしよう。後ろの缶バッジはね、あれよ、なんけな、あれはね、やらかした、早く取れよ水木。いやちょっとまだ動きたくない、これは大事件です。マスカラも落としました、尾上選手どうしましょう。しかも見て、足にめちゃくちゃ黒い、見て、誰か見せれないところにくっついた。めっちゃ黒くなった、マジでやばい。筆でペンってしたみたいにベチョーってくっついたんやけど、めちゃくちゃ見せれないところに
うん、私がこれを見せたら足なんだけど、逆に私がなんかセクハラで訴えられちゃう。ちょっと待って、何これ最悪。汚っ、汚い、これごと落としました、最悪です。ちょっとどうして、もうしかもウォータープルーフ取れません。何ストーン、やばい。すいません、悲鳴あげて。マスカラを落としました、最悪でございます。じゃあマスカラ塗りますよ、気を取り直して。マスカラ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 タイムに入ります。まずはですね、下を向いて入ろうっていうね。あー、また落とした、また落とした。こうやって下まつげが入ろうって言いながら、まつげを塗ります。私は目が丸めなので。うわ、一気にギャルになった。ギャル超かわいい。じゃあこっちにも、あ、めっちゃギャルになっちゃった、一気にまつげ塗るだけで。どうしよう、まつげ塗るだけでギャルになっちゃった。ギャル好きです。塗らなくてもよかったみたいやな、これこんなこんな目力ついちゃうとギャルっぽすぎる。じゃあこっちは控えめに塗っとこうかしら。下マスカラって意外といらんのかな、まあいいか。こんばんはでございます。ルーム間違えました。間違ってないですよ。誰ですか、間違ったって言ってる人。間違ってないですから。井上さんの配信を見に来たんじゃないの。そうでしょ。ねえ、ちょっとマスカラの塗りすぎたたたたたちょっと塗りすぎたたたたた、そういう時はこのピンセットを持ってきます。そしてピンセットで、引っ張る。はっ、これで OK、ちょうど良くなりました。ねえ、さっきからもう今日一日お腹が痛い、お腹が痛いなんです。なんで夜ご飯は食べなかったです。なんでお腹痛いの今日ずっと。どうしてお腹痛いの、なんでお腹痛いんですかね。まあいいですか、いいです、いいです。じゃあ皆さん気を取り直して、こんばんはこんばんは。配信2枠目はですね、内巻きの清楚系女子をちょっと目指してみました。清楚系女子をイメージしてみました。どうですか、なんか真面目そうやろ。田中くん、ノート見せよっかって言ってそうでしょ。山田くん、ティッシュどうぞって言ってそうでしょ言ってない、言ってそうじゃん。今日何食べたら、だから今日はさ、全然何も食べてなくて、お腹壊してるからおそうめんしか食べてないです。おそうめんと朝からアイス食べたわ、アイス食べてたわ。しかも朝起きてなんか顔洗って歯磨きした瞬間にアイスを食べました。それがお腹痛くなった原因かな。なんかでも朝起きた瞬間めっちゃ暑くて、まだジラピケ着て寝てるんですよ、夜は寒いから。でも朝はなんか私が起きるの遅いから多分もう暑いんですよ。朝一発目、もう超朝6時とかだったら結構寒いんだろうけど、私は朝10時とかに起きたんで、確か10時とか8時だったか忘れたけど3回に起きたんで、
なんか普通に暑くて起きた瞬間にアイスアイスアイスって言ってアイスにかぶりつきました。ほんとね腕でも今日なんか最近ちょっと太ったのかな。モーニングアイスを食べましたね今日は。美味しかったです。とっても眩しい眩しい。モーニングアイス美味しかったですけどお腹痛い痛いしてます今。とっても。あー今日はついに細い。嬉しい。体重がね激増してましてびっくりするほど太ってます。ゴールデンウィーク太りってやつですか。そんな言葉はありませんけどきっとゴールデンウィークで2キロはなんかね思ったより太ってなかった。でも2キロぐらいかな。もっと太るかなと思ってたけど2キロ太ったんで今から補足したいと思います今から痩せたいと思ってます。気合はあるんですけどね全然。でも今日ちょうどお腹壊してくれたんで私が二重人格みたいな尾上さんがちょうどお腹壊してくれたんで夜ご飯は食べなくて済みそうなので明日は 500g ぐらい減ってる気がする。4分の1減らせた。お水着になったのね。素だよ。ただの数字ですか。じゃあ松屋さん松家さん、チラチラチラこんばんは。部活はサッカーですよ。サッカー部です。丸個人的に丸い方が優しく見えるが好き。本当よかった。似合うよね丸い方が。現役コスプレ正解はトゥルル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 ルコスプレです。コスプレです。コスプレコスプレです。もう何年も前に高校は卒業しました。高校は卒業して大学も卒業してる年です。大学行ってないけど大学も卒業してる年ですのでもうだいぶコスプレです。こないだまで JK だったんだけどねとかいうレベルじゃないぐらいのコスプレです。すいません調子乗ってすいませんでも結構なんか気持ちが若返ってきましたこのコスプレで。高校時代は写真部でしたね。サッカーはあれでした。大学のサークルに通ってました。女子サッカーサークルに行ってましたね。中学まではサッカー部でした。中学はセーラー服だった。セーラー服だった私。ブレザーじゃなくてセーラーを着て、セーラー服をって感じそんな感じやね。セーラー服を着てました。セーラー服で走り回ってましたね。オミ若いやんか。ありがとうございます。どこの JK か。アマゾンの JK から写真部だった。高校は写真部でしたね。写真部っていう名のなんか暇つぶし部みたいな、カラオケ部みたいな。 JK アイドルさん。あーどっちも正解。嘘でいい。隙間がないのでめっちゃいいテンション上がってます。そう被写体係と撮られる方をしてましたね。なんかカメラ難しくて、でなんかでもなんか写真部撮るやっぱみんな写真が好きで入ってる子が多くて、私は普通になんか暇だったから、暇なんか絶対部活に入らんといけんみたいなシステムだったんですよその年は確か。だったからなんか なんか入れみたいな言われて、先生に部活もう入るのないっちゃけど別にと思ってたら、なんか暇部みたいな写真部があって、暇してる部活暇部で写真部に入りました。
なんで全然写真は詳しくないんですけど、一丁前に一眼レフは持ってましたよ。でみんな写真撮るの好きでね、あの私は全然写真に興味なかったんで、カメラ持ってたけど使い方が分からなくて撮られる方をしてました。よく撮られる方をしてたけど楽しかったよ。ハウステンボスも行きました、撮影会で。おみとサッカーしたいんだがほんま。え、しようよしようよ。サッカー下はジャージですか。え、履いてるってちゃんとスカート、ほらスカート履いてるし似合ってるからええちゃう。え、ありがとう松屋さん。私服より可愛いやん、やっぱり。やっぱりか。撮りたい、撮って。え、もっと毛がたまるせいだけど、高校時代写真部一眼レフでバシバシ撮ってたらしい。え、マジか、すごいね。一緒やん、バシバシ撮ってたの。私はバシャバシャ撮られてましたうちの高校生。あ、やっぱりなんか多いんだ。そう、強制なんか強制入部システムあった。何あれ、いらんでしょ、部活絶対入らんといけんみたいなの。デジカメですよ、デジカメ、デジカメ。一眼レフ、菅田選手デジカメでたまに撮ります。え、そうなんだ、すごい。じゃあデジカメ持ってスタジアム行くんですか。私も撮ってください私も撮ってほしい。する機会ない。したいんだよね、したいんだけど機械作ってください。おみずきとフットサルイベントって言ったらみんな来るかな。めっちゃ可愛い、やった。ちょい抜けますカニって。オッケーカニー、ありがとうございます。おみずきが優勝、海に股抜きされちゃうかな。え、股抜きされちゃうし、おみずき足早いけんピューって抜いていくかもしれないよ意外とさ、なんかボール持ったらさスピード出たりしない、普通に走るより。こんばんは、ジャガカメラ詳しいんですか。何ですかジャガカメラって、なんかダズカメラみたいな。知らんよジャガカメラ。一眼レフで選手です。一眼レフ選手ね、私も高校時代はそのなんか高総体とかさ、総体大きな大会の写真撮りには行ってたけど、プロの方は撮ったことないな。デジカメじゃない、iPhone で撮ってるよiPhone で。そうなんだ、フィルム写真は現像する液体の匂いが臭いの。大阪や予知と撮るよって。え、じゃあ私も撮って大阪や予知や尾上も、尾上も撮ってくれますか神戸のスタジアム何やったっけ名前。おみずき応援してる、絶対行くもよっと、農作遠征しますよ。絶対言ったね、中学の時に連れが入ってたから。放送部に入って放送のたまり場にしてた。そう、そんな感じ、たまり場みたいだった。うちらも放送部いいね、かっこいい。撮影イベ期待してますね。でしたいね、そんなんできるんかな。フットサル女の子2点とかやね。え、じゃあ最強やん。ドリブルまっすぐ進めませんって。え、まっすぐ進まん方が強いかもしれん。くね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 ってした方がボールを取るが早い。そうか、そう。こんばんは、ほんとジャガーカメラって恥ずかしいねえ。何、何と間違ってたの。私ボケたんかと思ったら、ボケじゃないんかい。ご飯食べるの早いです、聞いてないです。おみとっていいと、とって撮影会。あ、そう、ノエスタや、ノエスタ、ノエスタでおみも、大迫さん、よっちさん、あのノエスタ撮ってもらおう。じゃがってる最近は。え、でも一番、あ、でもこの間ポテトサラダ食べて、美味しい。ゆみさまさん、ありがとう。ホームジャックしますが泣かないでください。え、J1 上がった。 そんなことより来週、来週来るんでしょう、長崎に。浦和さん、神戸牛ステーキ丼ありますよ。で、美味しそう、神戸牛とか食べてみたい。この間私大阪行ったんですよ、普通に旅行で行ったんだけど、大阪のあのグリコのところになんか神戸牛を売ってる癖の強いおじさんがいて、なんか普通にもう印象強すぎて、もう一生忘れないかも、あの人。
神戸牛いかがですかってずっと言ってたよ。神戸牛食べたかったんだけどさ、あのおじさんが怖くてさ食べれなかった。こ怖すぎる。大きな声で言ってた、神戸牛どうだって。キラパたちも決めして決めてもらえば。あ、私フォワードなんでパスください。頑張って、ありがとう。頑張れ。取る前写真、え、そうなの、写真部やったん、ふみてぃさん。ちら、ゆみさまさん、花束ありがとうございます。エレメンツさんもこんばんは。え、全然、あ、じゃが、そういうことね。じゃあカメラ詳しいんですねって。え、全然詳しくないですよ。自分のカメラはなんか当時は自分のカメラぐらいはできてたけど、なんかこうちょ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 っとはできてたけど、え、全然わかんなかったです。なんか全然わかんなかった、わかんなかったです、全然。でもなんか一応県大会みたいな、なんか県文化大会みたいなのがあるんですよ。文化大会みたいなはなんか一応入賞しました。県大会みたいなやつは入賞したけど、なんかうーん、全然うまくない。別にカメラあれなんで入賞したんだろう。なんか私がよく撮った写真のなんか腕があったとかじゃなくて、なんかストーリー性が良かったのかな。こうなんかね、陸上部のリレーの瞬間を確か撮ってて、こうバトンパスの瞬間だったかな、確か。そんな感じでこうやって走ってるとこをちょうど撮れて、カシュッ、すごいね。なんかもう表情とかそのパスのこのこれの瞬間がちょうどよくて、なんか入手しました。それ大丈夫のお店、え大丈夫のお店だと思いますよ。なんかでも出店みたいな感じでした。そう、路上で売ってたよ。グリコの明治の商品も売ってたんか。わかんない。グリコ、あ、でもグリコはいけんダメじゃん。あ、違うの、怪しいの、ブルーロック見てますって。ブルーロックね、私のお友達もブルーロックめっちゃ好きな人いますよ。青足はちょっとだけ見たことある。みずき頑張れ。とのっぴちゃんありがとうございます。おみずきと同じじゃん、一緒じゃん、ふみてぃさん。じゃあ私が真似してんの。応援してる、ありがとうございます。頑張れ。それなんか入賞しましたね。おー、入賞すごいでしょう。入場経験、そう、なんか入賞したんだけど、応援してる、ありがとうございます。プロやるやろ。そう、躍動、なんかその写真をたまたま撮って入賞しちゃったから、なんか飾られるみたいな、展覧会にだから学校を休んで展覧会を見に行きました。学校休んでてか、休んでいいよみたいな言われて、文化賞を取った人は文化賞みたいな、文化入賞、文化部門入賞みたいな文化賞を取った人は学校休んで、そのなんか表彰式みたいな行ってきなさいみたいな感じで高校生の時行ったんですよ。で、なんかそう、飾られるから写真がみたいな、でなんかそのリレーの人が先輩だったんですね。で、全然知らない先輩で、1年生はこう、1年生は1回、2年生は2回、3年生は3回みたいな感じで学年がこうあるの。学年ごとに回が違うじゃないですか。で、2年生の時だったから、確か2年生の時とかに3年生の回とか行ったことないじゃん。3回とかあんま行かないから、めっちゃこうおどおどしながらその先輩を探しに行った覚えがあります。その先輩の顔知らん、名前も知らん人やけん、こう写真を見てこうやって、誰だこの人この人は誰なんだって言って、なんか探しに行きましたね。で、なんかやっぱり許可を取らないといけないじゃないですか、あの出展しますみたいな、でしょ。で、出展したいんですけどって言って、この写真使ってもいいですかっていう許可取りに行った覚えがありますね。いいですよって言われたけど、ダメっては言えんよね、きっとね。あれでね、それで写真もプレゼントしました、データを、せっかくなんで。
めっちゃ喜んでくれてました。やっぱねスポーツやってくれてる方、いやスポーツやってスポーツやってる方とかは写真もらうとめっちゃ嬉しいみたい。私もサッカーしてる時写真もらってたら、もらってて嬉しかったもんな。めっちゃ喜んでくれてた高校生の時写真撮っていい写真が撮れた時は肖像権、そうそうそう、そんな感じだった。先生が得意なんで、え先生なんか顧問なんていなかったもん、写真部、写真部いなかった。今が見なきゃ内緒にアイス食べますって、え絶対内緒にしとかんといけんよ、水木には。絶対だよ、私も水木には言わんけん、内緒にしとこう。いいよ食べていいよ。アイス、アイスありがとうございます。アイス来たじゃん、頑張れ、ありがとう。レアパパさん、そう記念になったみたい、よかった。ファンのお写真撮るイベントやりましょう、みーちゃんがステージからファンのお写真撮る、私がみんな撮ってみんなに出てコーンいない、えコーンいなかった、いたっけ、あいたかも、いたけど知らない、名前も知らない、なんかおばさん、あ失礼しましたおば失礼しました、失礼しました。でもなんか全然知らない人だった、なん誰ですかっていうような、なんかね本当に知らない人、知らない先生かどうかも分かんない分かんないです。でも一応多分なんか一応顧問だった気がする。でもなんかそもそももう超幽霊部活だったから、なんか顧問いらなくねみたいな感じで、なんかその先生も渋々なんか顧問っていうか、一応なんかあった時は連絡くださいみたいな感じだったゆみさまさんありがとう、ハト女子会みたいな感じだった。本当写真私はさ、サッカー部だったんで、高中高、あ違う違う、小中10年間、ずっとなんか男の子が多かったんですね、部活やってる時周りにね、サッカー部だから、女子校みたいな写真部の雰囲気がすっごい楽しくて、えそうだよ、幽霊部員と、えか幽霊部員が写真部って何しよるんってめっちゃいろんな人に言われてた写真部って何みたいな、何しよるん普段とか言われて、何もしてないよ、みんな部室に来てあの課題やるだけだよって、頭いい子ばっかだった写真部は。そうです、だからね、なんか部活ごとにあの成績が出るの、平均値みたいな、平均点数みたいなのが出されるんですよ、部活ごとに。それで写真部上位だった毎回みんな部活してないからで私が平均点を下げてました、本当にみんな頭良すぎてすいません。あジョニーさんもハートありがとうございます。懐かしい高校時代のお水木でした。そう部活動で平均点を出すの、それでなんかサッカー部は頭いいなとか、卓球部は勉強してないなみたいな、そうなるとそのなんか部活させられんみたいな、進学校だったからなのかな、そう部活はしちゃダメなのしちゃダメって言われて、勉強しなさいって言われちゃうんですよ。部長ですよね、なわけないじゃん、私言っても部長と仲良しだったから、部長に可愛がってもらってた、同級生だけど妹のように可愛がってもらってたから、部長なあこちゃんっていうなあこちゃん元気かななあこちゃん元気かな、めっちゃ可愛がってもらってたよ。可愛がってもらうとは同級生にそうで、あのいっぱいあのサッカーの試合も見に行って、行かせてもらってたおみずきはサッカー見てていいよ、写真撮らんで、撮れてやったーって言って、撮り行かずサッカーをずーっとこうやって見てた上からそう、あと
剣道も見てた。めえ、剣道部めっちゃ素敵なんですよ。私剣道部の子もイメージ超良くて超好印象。なんか剣道部の写真を撮りに行くってなって、あの 武道館みたいな、武道館みたいなあるやんか、畳張りみたいな、そこに行ったらみんななんかセレッつって言って、よろしくお願いします、写真よろしくお願いしますってみんなが言ってくれて、なんて素敵な人たちなの剣道部の皆様って思った記憶があります。なんで剣道の時は、うん、全然写真撮る気なかったんだけど、行った時はね、なんかそう写真の練習みたいな感じで行ったの、何人かで。なのにあまりにも皆さんがもうすごい礼儀が良すぎて、これは撮らねば撮らねば撮ってました。カシカシカシ。そうなんかね、あの礼儀正しくて剣道部好きです。進学あるあるなんかな、野外外野から試合に指示してた。そうだよ、してないしてない、指示はしてない、指示はしてないですよ。ずっと眺めてた、いろんなスポーツを。バスケも見たしバレーも見たし、楽しかったな。写真部いろんなスポーツを見に行って。こんばんは、あっつさん。え、皆さんは高校の思い出ありますか？なんか高校の一番の思い出、一番の思い出って難しい。文化祭の時は私ウォーリーを探せをしました。この間言われましたね、ちょうど地元帰ってる時に、なんかこの間海のウォーリーの写真見つけてさーって言って友達のお母さんに言われた。なあそれーってなんかやったねーって言って、そうなんかウォーリーを探せっていう文化祭で、うちのクラスウォーリーを探せっていうなんかスタンプラリーをやって、私がウォーリー役だったの。何人かウォーリー役がいて、ウォーリー私とを見つけたらなんかスタンプを押すみたいな、でスタンプ何個集めたら景品がもらえますよみたいな出し物をしてたの。だから私ウォーリー役だったから永遠にずっと写真を撮られてた、いろんな人にそういっぱい写真を撮ってもらってました。目立ちたがり やんね私ね、大概ねだってウォーリー役だったんだよ。あでもみんなでウォーリー役したんだった、確か半分ぐらいはウォーリー役だった。だから回してたから、しましまのボーダーに眼鏡かけて、その時はちょうどこのおかっぱだった、こういう髪型してた。でこうスタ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 ってウォーリーは隠れてましたね高校進学校で新潟のレコード屋さんに通ってましたって。え脱走してたの？脱走したの？すごい、私も脱走すればよかった。そう来てた、オーミーを探せ。今日はお下の引き分けあったね。そうだよ、そうなんです、皆さん聞いてください、長崎は今日引き分けました。3連引き分けか、3連引き分けてる。かくれんぼだった本当に。長崎なんで引き分けたんですか、もうショックです。なんで引き分けたんですか、勝たないと清水に引き離されてしまう、清水がどんどん上に行ってしまう。マジでちょっと痛い引き分け。なんかさ最近ダゾーンの調子悪くて、なんかすぐなんか止まったりするの、なんでなんでですかダゾーンさん、お金払ってるじゃないですか、高いお金を払ってるじゃないですかやめてくださいよ。まあ、確かに負けてはないんですよね、長崎ずっと負けなしで来てる。確かにそれは本当にすごいこと、すごいですね、全然負けてない。ずっと負けてないな長崎、調子悪い。どうしたの？早川景気だったからなって。え何の話？おみずきが優勝
イエーイ。準決勝は1日の配信回数が、ああ、はあ、そうなの、基礎地率危険かもって、やば。じゃあ充電はしっかりしないといけない。あと電話もね、切っとこうか、通知オフにして。あとは電波が心配やけど、電波は大丈夫大丈夫かな、大丈夫かしら、不安やな、そこらへんめちゃくちゃね。完全オフどうやってするんだろう。ちょっと後で LINE いじってみよう。あー、ついに準決勝ですね、早い。あら、もう予選行く気満々で発言しちゃってたわ。今のことが出てる、あ、よかった。じゃあこの調子で準決勝も電波さん頑張ってください。そう、すぐ寄れちゃうんだよな電波。頑張り、大丈夫です。こんばんは、カジノ本店さん。なんか画面暗い。なんかね、あのさっきちょっと他の配信、あの候補室のみ、あー切れちゃった、眩しい。他の候補生の皆さん見てたんですけど、こんばんは、頑張っていきましょう、頑張るばい、見てたんですけど、結構あれですね、ここの M ブロックは結構あの何、結構 白熱っていうかあのあれし、結構高め、他のとこに比べると高めなんですね。で、C かな、 C がね結構あのトップの方がもう200万ポイント超えてたりとか、 C だったかな、が結構すごいなっていうイメージ。高めのなでしこ7位までの全員が平均の倍ポイント、M? マジか、運悪かったのかな、運だけに。 C は維持にやばいとこ、すごすぎ。あ、でも私ももうちょっとです、1190万円もうちょっとか。え、そう思うとほんとすごい、私も自分で言っちゃう、すごい。くまくまありがとう、ダールマさん、あいちゃんですか、いや、すごすぎる、びっくりしちゃった、本当に。あっちゅう間になんかすごいことになってて、どうしよう、このままこの調子が準決勝まで続いて、準決勝も一番取れるってのがいい。でもさ、準決勝がね、ほんと運ですよ、運ですよだってね、だってさ、準決勝の振り分け、今の C グループの1位の方が多分全体の1位なのかな、きっとね。でしょ、そうなると準決勝のグループ分けで、その C グループの1位の方と同じグループになるとまずいまずい、ちょっとってなっちゃうから、やっぱあれやね、当たる誰どなたと同じグループになるかみたいな、そういうのもちょっと運もありますよね。けどまだ分からんよ、みんなまだ今日のこの予選ではほんとギリギリ5位とか6位とかで狙ってきて、準決勝で1番っていう、私と同じようにみんな考えてますからね、きっと温存してる方もきっといるよな。あー、考え
れば考えるほど難しいな。準決勝1位目指していきましょう。いくぞー。おー、まいじき頑張れ。ありがとう。寝落ちしとった。寝とったと。泣いたくないね。お気になさらず。そうか、1位同士はうまくばらけてくれる。え、本当に各ブロック1位は振り分けてほしいじゃない。だってそう。え、でもなんかどうなんだろう、逆に一緒になるんかな、わかんないね。それともランダムかな、ランダムで決まるんかな。あ、またメガネさんありがとう。カーネーション、白爺さんも花束ありがとうございます。皆さん、だるまさんもありがとうございます。ガチャだよ、ガチャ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 ね。とキラキラにしたお目目、お目目キラキラ、お目目キラキラ。じゃあどの組になってもファンの皆さん全然楽しくおしゃべりする。いいんですか楽しくおしゃべりしててなんかでも一つさ、本当あの嬉しいなと思うのはさ、本当にあの私のファン、お水木 FC っていう名称にしてるんだけど、ファンの皆様が126だったかな、さっき見たら。とかで他の方もちょっと偵察に行ってきたんだけど、皆さんどれぐらいなんやろうと思って見てたんだけど、結構多い方でしたよ。私126って結構上位だと思います。多分候補者の中で結構上位の方、トップ5ぐらいに入るんじゃないっていうぐらい多くて、それが本当に心強い、嬉しいです。130になったのやば、嬉しい。130やって、やばすぎ。かわいい、ありがとう。くにさん130だよ、それは嬉しくて、私それがめちゃくちゃもう誇りです。まだまだ余裕、あ、全然余裕です。一番ねえ、嬉しい。皆さんありがとうございます。180人伸びすぎ、130人の皆さんありがとうございます。可愛さなら1位もいいし、もうそれが一番嬉しいです22時までなんで、あと35分ぐらいかな。みよさんもフォローありがとうございます。フォロワーもね結構上位だと思います。ありがとうございます。本当に嬉しい。ショールーム来てよかったってめっちゃ思ってる今。けどこのために、このオーディションのために来たんですね、ショールームに。なんでオーディションが終わったらなんか、あ、まあもちろん受かって、オーディション受かってあのデビューとかなったら多分ずっとショールームだと思うけど、なんかそれ終わったら落ちちゃったりしたらどうなるんだろう、ショールームとか思ってる。目から鱗、口から尾びれ、鼻から中トロ、ありがとうございます。むずいこと言うね、なんだそれ目から鱗まではわかるよ。どうもだって知り合いなんかーい、知り合いなんかーい。ずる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 、そうだよね。ラスト1、2分でも多分なんかあんまこう6位と7位、いや1位いけそうやけどな。もうそこまで私はもうここで1番を、ダントツ1番を取るってよりかは、今日はもう粘れるとこまで粘って、準決勝であのズバ抜けて1位を取るっていう方が作戦的にはいいのではないかと勝手に思っているところではあります。ハタありがとう。 XYZ さん、浜松さんもハニーションありがとうございます。リレンさんもこんばんは。冷凍保存期間に入ります。なんそれ
合宿で一緒に汗流しましょうね。いや来るんかい。いるの合宿に。ちゃんとショールーム審査して、じゃあ行ける、行けそうですよね。うん、7と6入れ替わってるのが怖い。あ、そうなんだ。作詞入れ替わってるのか。レンさんもありがとうございます。だるまさん、そうなんで、とりあえず今日はもうこの予選の間に、予選の間に皆さんが応援してくださったこの190万ポイント、すごい、何回見てもびっくりするんですけど、190万ポイント、皆さんが応援してくれた190万ポイントで粘るみたいな作戦でいいのかなと思ってます。もうこれ以上ポイント伸ばすってなると、全然伸びる分にはいいんやけど、あんまりさ、準決勝でまだあるからいます。結局審査員って決めて来てないと思います。多分見てくださいよ、審査員の皆さん、尾上のことも。6位まではそう同じで、もう6位までに入れると準決勝に進めますっていうシステムです。お忍びで見に来ることもあり、そうなんですか。お忍びで来てくださってたら、尾上瑞希です、よろしくお願いします。特技はフラッシュ暗算とリフティングです。さっき他の部屋に審査員来てたよ。マジ、私のとこにも来てるかな。じゃあこんばんは。1位も6位も一緒で、そうですよね、全然審査員さんは見てないかもな。見たのかな、気づかんかっただけとかある。でも気づいてたらみんな言うよね、来てるよって。マデルさんもこんにちは、尾上瑞希です。でも今日準決勝、あ、違う、予選最終日だから審査員の方もいる可能性あるね。今日はショールームだから7位に現れるのかなって思ってチラチラ見てました。7位、審査員入室しましたって出てた。あ、そうなんだ、じゃあやっぱ出るんですね、わかりやすく、わかりやすく出るんだ。じゃあ出たら皆さん教えてくださいね。この上でーすって自己紹介せんとき、自己紹介してアピールせんとき、特技と好きな食べ物といつも通りの自己紹介、かゆいかゆい、審査員はおみずき FC メンバー説。おみずき FC のメンバー審査員な。じゃあもうそれはひいきやん。やばい、ないですね、ないよね、公式審査員で書いてました。あ、そうか。こういう咳が出るんでしょう。なんでですか、咳が出るんですよね最近、困ったことに。お水着ならいるけどアピールになる、お水着ならいるだけでアピールになる。なりませんね。1位との部屋でした。あ、本当だ、すごい、オーディション審査員さん、こんにちは、尾上瑞希です。今ちょうど審査員の皆さん来るのかなっていう話をしてました。すごい咳込んでたら、尾上瑞希です、よろしくお願いします。特技はリフティングとフラッシュ暗算とサッカーです、よろしくお願いします。あとは好きな食べ物はお寿司とドーナツとじゃがいもです。アイさんも花束ありがとうございます。めっちゃ咳込んでたわ、なんか咳が出るんですよね。よし、猫かぶろうって、そんないつも通りで、いつも通りでいきます。嬉しい。何の話してたかな、なんやろ、コピじゃ、なんか自己紹介しなきゃ、自己紹介しなきゃ。あ、そう、今日は制服を着てるんですけど、コスプレになります。 Amazon で買いました。タイミング悪く、なんか喉がガラガラしてる。フォローもありがとうございます。
イムありがとうございます。リフティングはちょっとここでは披露できないんですけど、リフティングが得意です。サッカーは10年間やってました。制服でつろ、今日は調子乗って制服着てます調子乗って制服着てます。リボンをつけて制服、結構テンション上げ上げで最終枠を楽しんでます頑張っ、応援してる、ありがとうございます。レタスさんもハートありがとうございます。うん、ありがとうございます。ミラボールに1枚取ってアピールしますか。1枚取ってとは気持ちは家の17歳です。はい、家の17歳ですけど、もう20、あ失礼しました。チューして、ウィンクして、ウィンクどうかな、ウィンクできてる。なんか咳込みすぎてさ目が痛い、あ、目じゃない、喉が痛い。かわいい、ありがとう。エリンさん、かわいいもありがとうございます。あとなんかね、さっきからなんか喉がガラガラしてて。ハートありがとう。アリさん、かわいい、かわいい。アリさん、ありがとうございます。大丈夫です。なんかやろうね、朝の配信でも言ってたんだけど、なんか喉がなんかカラカラカラってなるんですよね。季節の変わり目やけんかな、多分。わー、虹もありがとう。レタスさん、虹いただきました。ありがとう、レタスさん。レタスさんに虹いただきましたよ。盛り上がってきましたよ。皆さん、星もありがとうございます。バラもありがとうございます。萌えゼリフ言って、萌えゼリフはちゃんとリクエストまで送ってくれんと言えないでしょはあ、席がね、統一されたのかしら、分からない。どうやって見れるんですかね。すごいタイム帰ったのかな。なんか、お、アカウント増えずに久しぶりで勝利を見せた宮田やるお水木がもっと言いたいって、うわー嬉しい。こんにちは、 AA のマリコ様推しさん。あら、ショールーム復活したの。私も最近あのショールーム戻ってきたんで、よかった、見つけてくれて。どうやって見つけてくれました、どうやって見つけてくれた。元エイターですって、嬉しい。元エイター、エイターじゃない、元エイターです7位にアバタさんいらっしゃる。あ、そうなの。どうやってわか、移動したんかな、いなくなった。6位、どうやって 見るんやろ。全然見えなかったよ。すごい咳がさ、コンコンしててさ、コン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 だった。永遠のお水木様推しですって。出勤アイドルページから探しました。あら嬉しい。ほい、エーター出す。お、いた、エーター、エーターいっぱいいるよ、ここ。きっとお水木頑張れ。レタさん、ありがとう。くまちゃん、 I love you、 I love youI love you、 I love you。 風邪の引き始め、どうなんですかね。そんなことないと思うけど、そんなことないと思うけど。お狐様のたたりじゃ、なんそれなんそれ。実は言ったの、端くれそうなの、言ったなの。今小田入奈様を追って出ました。で出てました九州選抜メンバーと坂口さんが好きでしたって。嬉しい。九州ミーターです。ミーターミーターとは。あ、ジョニーさん、ひろゆきさん、フォローありがとうございます。今日はなんかフォロワーさんがいっぱい増えて嬉しいです。すごいフォロワーさんが多い、今日新規フォロワーさんが多くて嬉しいです。
ゆたさん、ハートありがとうございます。ハート、みーちゃんのみーかじゃあみーたーや、みーたーってみーとってこと？じゃあそれ私じゃん、それ私じゃん。待って、もうあと25分でこの予選もおしまいです。あー、あっという間に予選も終わっちゃった。大丈夫そうやね。そうね、今んとこね、ドキドキするね。でもなんかね、こんばんは、かちゃん、かちゃんこんばんは。ボルトソー、何、ね、いつも読めないんだけど、ビルトオ、ビルトオーソさん、ビルトオーソさん、ハートありがとう。パチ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 。人魚はニートのことなのね。そうだよ、ニート。どれだけ差があってもドキドキをしちゃうね。しちゃいますよ、やっぱり、やっぱりドキドキね、しちゃいますよ。1位で終われますように。まあ1位じゃなくても1か6位以内に入れれば。ドキドキするかに、もう早く準決勝も終わって、早く歌とダンスの練習をしなきゃ、合宿で、合宿でのためにニートでも人生どうにかなると、みずきから笑いました教えてますよ、そんなこと。私教えてないです。審査員でもよろしくお願いします。人生ダメですよ、ダメだよね。ここまでさ、さついて、さついて、さえついて、さつけて応援してもらってるから、これ抜かされたらさね、悲しい。オーディションが最就職活動ね、そうだよ、人生かかってんだから。お水木のカニ恐竜ヒユカ、後々見られる、見れるんじゃない、見れると思うよ。一瞬いたけどまたいなくなった。え、いたの、どうやって、いける、いける、本当いける。なんかさ、今日さ、お腹痛かったりさ、喉が痛かったり、咳が出たりさ、マジで今日どうしたんですか、水木。なんで調子悪いっちゃうん、今日なんか、なんか調子悪そうな感じしてる。鼻もなんかズルズルしてたし、さっき。どう、レミー、動くと思うけど、2位とか、うーん、動くと思うけど、まくられる、めくられる、まくられることはなさそうやけどな、6位まで。だって今からみんなが100万超えてくるってことやろ、200万超えてくるってことやろ。いや、もうちっと待っとってよさそうやけどな。最終日ストレス、でも結構あるんですよ、私結構なんか小心者で、なんか大事な日の前とか、なんかオーディションの前の日とか、なんか仕事、大事な撮影の前の日とか、生放送の日とか、ドキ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 つつしてるの。ステディっていう雑誌の専属モデルをさせてもらってたことがあるんだけど、去年、おととしだっけ去年までしてたっけ、してたんですよね。その時にインスタライブをね、そのステディのアカウントのインスタライブがあったので、それ担当だったんだけど、私ね、そのただのインスタライブですら私はずっとドキドキしてずっとドキドキしてて、もうなんか前日ぐらいから、明日ステディのインスタライブだ、ドキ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 、ジョモドキ、ジョモドキって言ってドキドキしてたんです。だから私結構緊張しいみたいで、今もこれだけポイント話して、皆さんに話してもらって、もう安心やろ、水木見ろこの数字をってみんながこう背中を押してくれてるのにもかかわらず、お水木はドキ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 、縄文ドキしてます。現実的なのチームで運動したいのが、そうだよね、そうだよね、そうだよね、みんなね、
しいもライセンス問題があり、あ、鹿児島の鹿児島のキーパーがめっちゃうまいっちゃろ、ツイッター見たよ、すごくね、うよでも一応ねね、わかんないよね、どうなんやろうか、ただし絶対1位でプライがあるところがあれば話は、そうなのよね、そうなのよね、そうなの、私みたいに準決勝に行ければ何位でもいいっていうっていう作戦の方もいれば、もう1位でいかんと1位だっていう方もいると思うんで、営業のイベントすぐにひっくり返しちゃう、え、そうよね、あるんですよね、配信のオーディションってイベント系って、鹿児島県在住、あら、鹿児島ですか、鹿児島大好きだよ、鹿児島のお友達みんないい子弱気かな、あ、ありがとう、マリコさん、マリコ様推し、翼さんか、翼さんありがとう、星星星星、うん、なんて言うとそれ、キリシキリキリじゃないっけそれ、なんて音っけ、確かに一発勝負じゃないっていうのがね、次で一発勝負みたいなとこありますからね、霧島か、霧島ってなんかお酒ない、霧島焼酎みたいな、レイちゃまさん、本当に絶対1位とかじゃなくて色栽培とかはないの、うーん、半ばいそれはだって準決勝もあるっちゃ、もう準決勝もあるけん、準決勝で1位を取りたいけん、もうね、準決勝のために温存温存って思ってる、今思ってるよ、だってここで1位を目指して、やった1位だってなって、ここであの力尽きちゃうと、準決勝で1位取れないってなるとズコーってなっちゃうからもうここはもうプライドなんか捨てて、とりあえずは準決勝1位を目指すんです。制服おみちゃん、やーやーサレンさん、やお久しぶり、元気しとったね、黒霧島ね、知ってるよ、お酒は全く飲まないんですけど聞いたことある、有名ですよね、鹿児島空港の近く、あ、そうなんだ、鹿児島空港の近くか、霧島、うん、次は青天井で1位ダッシュ目指さないといかんですな、青天井ないんだ、お水木は優勝ありがとうございます、全体でお水木さん以上っているいますいますいますよ、力尽きなければ、あ、そうそうそう、大好きさんの言う通り本当にそうです、なんか準決勝で1位取ることが一番の今の、今の目標なので、黒霧は鹿児島の表人だけど違うかね、え、そうなんですか、黒霧島じゃないの、200何名の高生で言うと見ても3位ぐらい、すごい、もう皆さんありがとうございます、3位ってすごい、現体席霧島は鹿児島関係ない、何それ大体現体積なんだそれ、みちゃんお酒強そう、そうなんですよ、なんか九州だからお酒強そうと思われがちだったり、なんかスポーツやってるからかな、意外となんか強そうと思われそうやけど、全然飲めないです、私お酒もちょっと飲んだだけでも顔が真っ赤か、もう体も真っ赤っかになっちゃう、アレルギーぐらい飲めないです。霧島部活やめるってよ、聞いたことある、霧島やっけ、会社は宮崎県の霧島酒造、宮崎なんだ、ブレーキなしでイケイケどんどんイケゴーゴーってことですね、それだ、今度は1位だけ、そう、準決勝はもう1位のみ、1位しか許されない状況になりますので、準決勝はもう
怖いよ準決勝怖いんですけど、上月以外の候補者知らないから、俺の中ではずっとあー素敵素敵よ素敵よんか。大関、あ、お相撲さんか。お相撲さんはね、わかんない、朝青龍さんしか知らない。朝青龍さんとなら知ってる、もう一人ぐらい知ってるけど誰かな。位置を取ればゴールに有名な戦いが、戦い、そう、戦いが続きたくないのよ本当に。そう、また大変なことになるけ。鹿児島は芋焼酎に限る。鹿児島、あ、確かに芋焼酎。鹿児島の人が一番、私九州でお酒強いんじゃないかと思ってるけど、気のせいですか。酒造って言うんだ。一位だけしか。そうなんです。元同僚中町さんは結構お酒だ。あ、ちいかまはね、お酒好きなイメージあるね。一位だけなんです。次は、あ、ふみてぃさんありがとう。 I love youありがとうございます。準決勝は全体の1位がシード、ブロックの1位がシード、ブロックの1位、準決勝のブロックの1位です。え、古いの。朝青龍さん、朝青龍さんと、知ってるんだけどな、あと1人ぐらい。長崎のお酒、え、長崎のお酒とかないっちゃない。あんま知らん、お酒の満件分からんけど、ありそう、ありそうやけどね、なんやろうか。でもやっぱ鹿児島とかが有名じゃない、九州のお酒はリッセンさん集合なんやね。そう言われると意外と納得するかも。飲めそう、強そう。絶対1の1のブロック、同じブロックにやばいって。そうそうなんですよ、できるだけ離れたい。ブロックでガチゴー、そうなんで準決勝誕生日の日なんですけど、私5月22日最終日です、準決勝。本当にこの日に終わらせて、わーって言って喜びたい。失礼しました失礼しました。高校の同窓会に陸奥親方さん、え、陸奥親方さんは、わかんない、どちら様ですか。だいたいごめん、そうね、ちょっとその時はもうやるしかないってなるからね。もうなるようになるか。みんな脅してるから正直わかんない。そうなのよね、きっとみんなそうなんですよ。みんな脅してると思う、怖いよ。高知だから、あ、確かに高知は強そうやね、お酒。ドキドキするかに、誕生日が締めってのもいろんな意味でワクワク。そうなのよ、なんかイベント応援するのと、いつも毎年お誕生日はさ、誕生日は結構配信見に来てくれる方多いけんさ、どこのプラットフォームにいても誕生日やけん来たよって言ってくれる方結構多いけん、なんかその誕生日やけん配信見に来たとか、誕生日やけんちょっとお祝いに来たっていう方のポイントとかも、そのこの応援ポイントになるからさ、もうすっごいいいタイミングでのオーディションでした日程でした。あら、もう15分切ったの、あっちゅう間やね。道の奥さんっていうの？むずすぎるそれ。道の奥親方さんなの？わかんなかった、失礼しました。前の四股名が霧馬山、なんだそれは。四股、神様、そうだよ、私超今ね、いい波乗ってんねー、いい波乗ってんねって思ってます。長崎は元両国の京川親方の誰やろか。まだあまりニートのサーバー、そうなんだよね、まだ全然詰まってないんですよ。え、しなこっていうの
しなこっていうの、しなこ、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 しなこ。最近この歌頭から離れないんですよね。しなこ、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 しなこ、しなご。え、しこなっちゃった。ちょっと待って、え、ちょっと待って、なや、なに、しこなって何、しなこ、しなこちゃんかと思った。しこななの、なに、しこなって、知らない。緊張してきたね、ルタさん。私も緊張してる、とっても緊張してきたけん、ちょっとヘッドスパでもしようかしら。しなこ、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 しなこ、はぁ、緊張しますね、やっぱり。おい、おい、恥ずかしいね。境川って言うんだ。おい、ダメ。みんなもう漢字禁止して。おみずきがどうする、審査員の方がいたら、ここに、ここで審査員の方がいたとしたら、うわ、この子はバカバイ。アイドルには向いとらんばいって言っても、ペケってされるかもしれんやろ。やめとき、漢字はやめとこ。マジで。さっきから私なんかしこな、しこなも知らないし、あんなに霧島も読めないし、もう全然漢字わからんけん。あ、でも言わせてください、漢字検定3級持ってますから、ちゃんと持ってるんだよ。あ、芸名みたいなのをしこなって言うんだ。ひなこ、ひなこ、誰誰、ひなこさん、奥原ひなこさん、え、奥原ひなこさんって、やばいな、ひらがなだったよな。ひらがな、そう、確かに私が間違えたんだ。しこな。あ、そうですね、軽めなんかあの団子、団子じゃない、だるまさんとかきらぼしとかある方は最後に、おら、あみずき頑張れ、してるぞー、いけ、あみずき、一位のまま突っ走れって言いながら投げてください。言わなくてもいいです、よかったら投げてってください。漢字読めるアイドルの方が少数派だ、少数少数派、え、少数派だよね。それでアイドルは漢字読めなくても大丈夫なんです。歌とダンスと歌詞だけ読めれば大丈夫だよ、きっと。そうだよ、審査員も長崎の人だよ。逆におバカアイドル枠できるかも。やだ、私だって一応さ CA の学校卒業してるけんさ、ちゃんと勉強したからって毎回言ってんの。かわいい、若いアイドルか、アイドルに向いてると思う。本当、マウンテンゴリラさん、ありがとう。かわいい、さん、またパイセン、パイセンです、すばしれ。一応大学生、あ、今も大学、今大学生なのか。自宅で絶叫するか、そうしてください。事実昇格したけどいろいろ問題あり、なんでよ、問題あるの、これは生きる少数派。ちょっと足がしびれてきた、危ない、こ、残り7分でおみずきの足がしびれてきました。なんということでしょう、尾上選手足がつりそうです。あー、尾上選手体勢を変えます。残り7分、アディショナルタイムはありません。実況して、誰か、おみずき頑張れ、少数派。もうなんで噛んだ、かゆい、アレルギーですか、ストレスからですか、かゆいです、首が。足臭くないですよ、なんか尾上家は足が臭くないで有名なんですよ。うちの相方もめっちゃ足が全然臭くないの、お父さんもお母さんも。なんでうちの家族はみんな足が臭くない。プレーおー。一回立って全身見せますか。見せません、ミニスカートです、今日は。でもちょっと足がしびれたけん、ちょっと体勢、あ、あ、これは事故です、これは事故なんだ。うちの責任、あああああああ、ちょっとやめてよ、これは。ちょっとちょっとちょっと、事故すぎ、事故すぎる、もうやめてよ、どうするの、ミニスカプラスマスカラ、そうだよ、マスカラの後もあるっちゃけ。ああ、もうねえ、惜しいじゃないよ、あ、やばい、マジでやばいっちゃけど、この残り7分で、7分?7分で
残り5分でした。あ、残り5分で水木の、あ、やばい、ちょっとリングライトがめちゃくちゃ不調です。頑張れよリングライト、水木も頑張ってんだよ、予選最終日なんだよ、頑張れよ、気合い入れろよリングライト。よし、リングライトに勝つ入れたんで大丈夫そうです。え、マジで焦ったよね、リングライトが壊れたらもうどものもとも、もともも、ともどもも、ともこも、もともこも、もともこもやったっけ、もともこもないですよ、リングライトが壊れたら。何ですか、もともこもって、そんな言葉あったっけ、もともこもって言うよね、言わないっけ。やばい、見て首めっちゃ赤くなった、どうしよう。あ、パウダーでも塗っとこうかしら、パウダーでも塗っとこうかな、首が赤くなっちゃったんでカキカキして。あ、見てめっちゃ髪赤い、どうしよう、これは事故なんだ、どっちの責任。ああ、ああ、人生の十字路、十字路やったっけ。ドゥルドゥルドゥルドゥ、胸元開けてもいいよって。ああ、変態さんがいる、変態さんがいるぞ。残り5分です。ああ、緊張するね、今んところまだ大丈夫そう。残り5分です。じゃあもう目つぶっとこうかな、5分間ずっと大仏さんみたいに。緊張するかにな、緊張するかに、そろそろ6なる、バチバチ。ちょっとじゃあ私もランキングを開いとこうかしら、でもコメントが見えないんだよね、そうなると67がね、だってもうよっ、そっか、大丈夫です。梅さんこんばんは。あ、梅さんいらっしゃるんですか。サッカーポジションやってたみたいだけど、あ、サッカーやってたみたいだけど、ポジションだから、サッカーはですねサイドハーフやってました、右サイドハーフ、左もやってたかな、女子サッカーと男子サッカーとやってたんで、女子サッカーの時は右、男子の時は左をやってました、どっちもやってましたね。いよいよですな、やばいです、あと3分です。え、法定速度と優越感、緊張しすぎた、ご飯おかわりした、全然緊張してないやん、食べれてますやん、食べれてますやん、しっかり。お水木は今日一日全然食べてないんですよ、夜ご飯も何にも、お腹空いてる、いらっしゃる、あ、嬉しい、すげえ、何がすごい、サイドハーフですか。いや、私のサッカーのポジションの話してる場合じゃないんですよ、そんな場合じゃなくて、今あれですよ、残り2分ですから。え、残り2分ですか。ドキドキダイエットです、ドキドキダイエットしてます。今日は僕は右サイドベンチでした、ベンチやったん、かわいい、ベンチやったん、かわいい。あ、でも私もベンチでしたよ、中2の夏。忘れもしない中2の夏、悔しい思いをしました。油断したしてた、してたよ、油断してないですよ、あと1分やけ。え、でもさ、なんか不思議やね、なんか不思議やね、オーディション最終枠でこんなさ、何もタワーなくじっと待つっていう枠はきっとないですよ。ちょっと飛ばしすぎちゃったかな、最初にね、予選で。はい、せーの、言いたいことがあるんだよ、グッグー、ありがとうございます。誰誰、幸せを運ぶ猫さん、ありがとうございます。かわいい JK、 過去カディ過去カディです。貴重な体験で、本当ですよ、皆さんのおかげで予選で本当積み上げてくださったポイントが今日最終枠でこんなね、のんびりって言うとあれですけど、じっと待ってれる結果になりました。よかった、1位でいけそうやって、いけそうじゃないかな、大丈夫そうかな、目つぶっとっていい、もうダメ。やっぱりホイズキかわいいよ、あと1分、あ、待って、私の時計あれ電子マネーじゃない、電子時計なのにさ、全然違うやん、もう 10時過ぎてるんだけど。え、電子時計なのに合ってないじゃん。アバターはどんなのにするの、もうアバターはね、ちょっとどうしようか、もう後で話そう、それは。ちょっと待ってね、やっぱり多い時、あ、これ読んだな、次も無理なく、そうですね、次は準決勝なんで、あれもう10時なってんだけど、私の電子時計は
ロケナのギフトの飛びまくってイベント懐かしそうねえ、本当ですよ。うわー、どうですかね、今は。今んとこ行けてる。え、残り何分なんですか、電子マネー。ふふ、ちょっとちょっとちょっと、その時ダメだよ、電子マネーなのに、で電子時計なのにずれてるんだけど。でも行けそうかな。47です。はい、47の、あと何秒ぐらいなんやろ。あー、でもよかった、こんななんか落ち着いて予選の最終枠を迎え入れるとは思ってなかったんで。あと10秒。8、9、8、終わったの。8、7、6、5、4、3、2、1。あー嬉しい、イベントお疲れ様でした。最終結果を待とうって、うわー終わった。あ、最終結果じゃないのこれ。1位、今1位、終わった。1位で通過できました。1で通過できたんですか。やったー、皆さんハイタッチやー。うわー、みんな全員とハイタッチしたい何見てくれとか知らんけど、1000人ぐらい見てくれとるかな。うわわわわわわ、みんなグッタッチやー、ありがとうございます。やったねー、みんな1位だよー、多分分からんけど、でも多分6人内には入ってます。グッタッチ、うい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 やったー、マジで嬉しい、よかったー。こんななんかあのドキドキな、ドキドキはしてましたけど、なんかううみたいな、ならずにこう穏やかな気持ちで最終枠を迎えれました。皆さんが予選の間にいっぱい、予選のこの1週間で積み上げてくださったポイントのおかげです。ありがとうございました、本当に嬉しい。で残り時間があと何分でしたっけ、8分とかしかないので、なんかオーディション期間は3時間までしか配信ができないので、ちょっと一旦ね、わからないのね、その3時間聞こえていいのかがわからないので、あの一旦ちょっとインスタグラムのインスタ配信にしようかなとか思ってるけど、いいのかな、どうなんやろ。よかった、ありがとうございます。めっちゃ静かな姿で、本当ですよ、静かに穏やかに、よかったです。調子悪い、お腹お疲れさ、本当お腹も壊してちょっと風邪気味でしたけど、よかったです。俺が救世主かもありがとうございます。審査員さんお疲れ様でした、ありがとうございます。まだいらっしゃるんですかね、ありがとうございます。皆さん本当にありがとうございました。すごい、3時間1日3時間毎日するっていうことはあんまりなかったので、今まで3時間毎日なできるかなと思って、配信話すことなくなるんじゃないかなとか思ってたんですけど、皆さんがコメントをどしどし山のように送ってくれるんで、本当あの話も途切れることなく、あと何分あるんやろ、長いな今日の配信って思うこともなく、あっちゅう間やねーって毎日言いながらね、毎日さ配信切るとき、今日もあっという間に終わったねって、もうあと1分なのみたいな感じだったんで、本当にあっという間の3時間かける1週間でした。皆さんありがとうございました。じゃあ勝利の2位をしましょうか。楽しい配信でした。いや本当に、新しく入ってきた初見の皆さんもいっぱいフォローしてくださって嬉しかったです。やればできる子だ、ありがとうございます。勝利の2位いきますよ、せーの、おみのトークスイングすごい、いや嬉しい、ありがとうございます。せーの、2 嬉しい、2、勝利の2、ニコニコ2ですね、ありがとうございます。おみちゃんこんばんは、先ほどです、ありがとうございます。1位で通過できました、ありがとうございます。2、本当嬉しい、今日日曜日でしたっけ、明日月曜日も最高やんありがとうございます。ランキング読みましょうか。そうね、ゆうかさんのね、そうですね、スクショ完璧、ありがとう。2位、予選通過ありがとうございます、かわいすぎた、ありがとうございます。イベントの中にたくさんの方が、本当ですよ、たくさんの方が戻ってきてくれました。お水木おったんかーいって言ってね、え久しぶりお水着見たって言ってくれる方も嬉しかったです。懐かしい8時代、そうよくやってました。勝利への兵もお願いします。兵知ってる人はなかなか
なかなか子さんよ。せーの、へちょっと見えないんだよね。へへーなチョコな私。お店休止133人、ぐわ133人ありがとうございます。133人のお水木節の皆さん本当にありがとうございます。もっと嬉しい。びっくりしちゃった。スカート見えた？そうだよ、ちゃんとねスカート履いてるんですから。履いてます、ちゃんと。いつもはあのなんかパジャマなんですけど、今日はしっかり履いてます。スカートも今日は 1？ 今日は1です。2とか言ってるけど1。お代理サイドおじさんと話してよかったでしょ。よかった本当よかったよ。本当にお代理サイタルで見て、私のこと見つけて、配信来てくださった方もいたりして本当に嬉しい。白じいさんを筆頭に筆頭にで、そっから皆さんさ広げてくださって、なんかツイッターとかでもいっぱい拡散してくれてるの見て嬉しかったです。で、あ、やばい、ランキング上回んといけない。次は見分けない。おいしい、ありがとう、おーにゃんさん。おいしいでください。履いてますよ、履いてます。よし、じゃあランキング読みます。第13位、おできちくん。あ、おできちさんありがとうございます。第12位、ブリントさん、ありがとうございます。第11位、コウさん、ありがとうございます。第11位、コウさん、ありがとうございます。第10位、本命さん、ありがとうございます。第9位、リクサーさん、ありがとうございます。第8位は浜松の IH さん、お久しぶり、ありがとうございます。第7位、西くん、ありがとうございます。第6位、白地さん、ありがとうございます。第5位、大輔さん、ありがとうございます。そして第4位、ふみてぃさん、ん、たくさん配信ありがとう。こちらこそです、ありがとうございます。第4位、ありがとうございました。あっという間にね終わっちゃったけど。第3位、えびさまさん、ありがとう。えびさまさんもありがとうございます。第2位は、お、今日初見の永遠のマリコ様推し、翼さん、ありがとうございます。そして第1位はレタスさん、今日もありがとうございました。本当にレタスさん、ありがとうございます。本当に今回の予選はレタスさんが本当に私たち、お水木 FC、 お水木含め、私含め、お水木 FC 全員を引っ張ってくれたような感じがします。ありがとうございました、レタさん。次は準決勝が16日から始まるので、16日からはもうエンジンかけましょう。ブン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 かけていきましょう。16日から22日です。22日は私の20歳の誕生日なんで最後私の最高のバースデーになるように、ちょっと私も配信準決勝頑張ります。応援よろしくお願いします。本当ファンの皆さん、たくさんパワー感じられて幸せ。本当にそうです。本当になんか1位を取れたことも、その1位っていう結果も嬉しいし、1位を取れたその皆さんが投げてくださったその過程がもう本当に嬉しいです。この190万ポイントが本当に本当に幸せです。ごめん先生は一緒に卒業委員やってましたよ。え、ごめん先生、そうなの？ごめん先生、もうこの間総代リサイタルでお会いしました。ブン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 、大好きな、また作戦教えてねって、もう大好きさん、よろしくお願いしますこんばんは、ゆみさんも3分ぐらいですって。じゃあ皆さん、本日は本当にありがとうございました。本当に嬉しくて、本当に嬉しくて、もうこのまま準決勝でも絶対1位を取って、もうシャシャシャッと配信審査は終わらせて、もう水木一人で合宿に行ってまいりますので、なんなりとってよろしくお願いします。準決勝も
こんばんは、彼は可愛い子大好き。じゃあ私可愛い子じゃん。よかったね、ほっとした。本当にありがとうございました。ゆっくり休んでくれ。ありがとう、リョナさんも。本当に素敵な1週間でした。よし、ちょっと明日の、明日明後日3日間はまだ全然決まってないんですけど、何をどうするとかまた配信するときは報告します。16日からまた気合い入れて頑張ります。いい夢見ろよ。またね。感想ノートで書こうノートで、さすがに書かんといけん。じゃあ皆さん、配信の制服姿とかもノート載せたいなと思ってるんで、ノートも見てください。今日は TikTok も載せてます。 TikTok も見てください。では皆さん、本日もありがとうございました。おやすみなさい。本当にありがとうございました。